はい、セーフ。やった !64 回目、プリマダンナ野村です。アシスタントの上原です。先週のオープニングで、はい、電車のお話したと思うんですけど、はい、まあ、マナーがどうとか、はい、お隣にこんな人いましたみたいな。うんうん、今日はね、はい、迎えにね、はい、女子大生かな、あら、大学生ぐらいの女の子2人、可愛らしいチャコーンと座って、うんうん、いいボリュームで喋ってました。僕はベラベラと大きい声で喋る人は苦手やっていうお話したんですけど、はい、いいボリュームでしたね、ただパン食べてましたねシュガートーストを頬張ってましたね。あちゃーポロポロつき回したのかな。僕お尻やつはい、ぐっさい匂いがあ、そうですか、匂いも結構してた。いや、ほんで、うん、前はだから隣で、はい、疲れたわみたいな大きい声で ね、一人ごと言うて言うてはる人がおった。今日はね50過ぎかな、 お父さん、ええ、うん、まあ一応スーツ着てはる、うん、ちょっとクタッとした感じの方が、はい、もう僕せ、プシュー開いて、うんうん、開いてるわ、で席ちょこんと座ってすぐぐらいに福島最近行ってんわって言ってました全く別の人ですよ、先週と。本当になんでこんな喋り、独り言の人に出くわすんかなと思って。本当ですね。そういう運命なんですかね。そう。で、まあ、いつもわからないな。カラスまで降りるんですっけ？そうですね。カラスまで降りて、で、市場か、はい。乗り換えて。地下鉄。丸太町来るんですけど。はい、うんうん、市場でね、わらび餅を今日買いまして。はい。いやー、まあ、景気のいい声でね、呼び込みしてはるお兄さんから買わせていただいて。遅刻しました。プリマダンナの今夜も嫁がないと。どうもプリマダンナ河野です。プリマダンナ野村です。アシスタントの上原恵里です。わかるわかる、遅刻はあかん、そらそうや、いやそらそうや、わかるわかる、言われる前に先言うとか、わかるわかる、わかってわかってる、遅刻はあかん、そんなんそんなもプロとしてどうやねん、大人として社会人、そらそうや、そらあかん、わかってる、はい、ただわらび餅を凍ってた、うん、これはもうしゃあない、じゃ理由にならへんや、その遅刻、そう、もうね、だから、はい、まあ元を正すとですよ、もう何も食べてなくて1日、うん、大体ここ来るときって、で、何度かね、うん、まあ、お二人も見てると思うんですけど、はい、丸太町駅にあるデイリー山崎さんコンビニでカップ麺とおにぎり買うて、はいはい、あるよ、でここで AD さんにわざわざね湯沸かしてもうて、うん、それで呼ばれて、うん、まあ眠たいんですよ、うん、でこの後30分のネット番組挟むじゃないですか、はい、1部と2部の間、あそこで食べる、うん、ほんなら今度2部眠なるんですよ、うん、でこれはあかんぞとで最近よくやるのが、はい、まあ、あんま僕普段甘いものを普段選んで食べないので、はい、なんかまあ軽食としてで、うん、パンがね、うん、もう学生時分に食べすぎて、うん、あんま食べないんですよ、あ、そうですか、もう食べもしなくて、うんうんうん、ってなるともうなんかお餅とか、うん、おまんじゅうとか、はい、和菓子系ね、なんかちょっと一回お腹にドンとこう、うん、来るけども、うん、まあ、帰った頃には、うん、またちょっとお腹空いてちゃんとご飯呼ばれるぐらいの寄り気を残したいと、うんうんうん、だからデイリー山崎さんで、うん、よもぎ大福とかね、うん、あんなを2個ほど、うん、であと僕の好きなほうじ茶と、うん、はい、合わせて、俺毎週よもぎ大福って、うん、やっぱまあ飽きますやん、で今日はすごかったですよ、カラスマで降りて、はい、乗り換えるじゃないですか、地下鉄にね、カラスマの改札出て、うん、ちょろっと階段下ったぐらいでふっと、うん、ありましたっけ、いや俺気づかんかったな、きな粉の香りが、僕はね、あ、きな粉やと思って、はい、めっちゃ見渡したんですよ、すごいですよね、やっぱ駅ですから人の流れも、はい、ね、完全に僕は歩みを止めたんですよ、バタバタっと後ろの人が詰まってなこいつってなって、でそれでも僕はきな粉の香りを探したくて、ね、はい、ドラッグストアしかない、あ、なんか和のスイーツ売ってるお店そういえばあったなぁ思って、なんかちょっとずつ様子を変えるんですね、はいはいはい、毎回なんかね、コロコロとお店さんがいろいろこう入れ替わり立ち替わりのところで、はい、あ、今日は何売ってはんねやろうなぁ思って覗いたらわらび餅で出てて、うんうんうん、で僕ね、いつもより一本早いの乗ってきてたんですよ、でもめちゃめちゃ余裕ある状態で、うん、やし、うん、あ、きなこ餅やな、どうせ、うん、デイリー山崎でまだ大福買うだけになるもんな、うん、思って、う
でその時で40代ぐらいの女性お二人、うん、お二人の一組いらっしゃって、うん、はいはい、でその後に30前半のカップル、うん、お二人いらっしゃって、うん、で僕、うん、はい、うん、でなんかこう何があんのか分からんけど、とりあえず覗いてある外国の観光客、はいはいはい、もうちょっとだけお店の前で、はい、お団子なってたんですよ、うん、わらび餅の前でお団子、ややこしい、ややこしいな、ちょっとあれですけど、ちょっと和菓子やめてくれへんかな、うん、固まったと、はい、まあなんか順番並んでるようで並んでなくてみたいな、ぼやっと、そういう時ありますね。でまあね、ちょっとこうどう自分の立ち位置探って、まあ余裕あるとはいえ、早こうって早ついて、何やったらペッと食べてやることやっててしたいじゃないですか、うんうん、はい、ほんならまあその呼び込みしてたお兄さんがまあ景気のいいね、うん、方で、うん、一番まあ先頭っぽい、40代ぐらいの、はい、小さいお子さん2人連れてて、片方の方が、うんうんうん、でお兄ちゃんがどうすかみたいな、はい、生わらび餅でーすみたいな、はい、言うてあって、でお子さんに、お嬢ちゃん、あのうちのわらび餅美味しいよみたいな、ほんまちっちゃいね、うん、3歳4歳ぐらいの女の子に言ってるんですよ。な、奥さんが、じゃあ、2人前いただこうかしら、うん、ありがとうございますみたいな、その景気のいい声がまあ響くよう通るんですよ。ええやん、ええやん、なんかそれも美味しそうなんですね。まあね、確かに呼び込みで変わるからな、うん、ほんでこう今目の前にありますけど、これ透明のトレーにね、はい、わらび餅をこうトングでペタ詰めるんですけど、お嬢ちゃん可愛いからもういつもより多めに入れとくわ、うんうん、嬉しいな、いいですね。僕とそんな年変わらんぐらいのね、お店のお兄さんなんですけど、うん、まあ軽妙な語り口で、うんうん、ペペペペ入れて、うん、できな粉をこうまぶして、うんうん、でちょっと入れすぎてもうだけど閉まるかな、あー閉まったわみたいな、うん、もう女の子を楽しませながら入れて、紙包んで、うん、ビニール入れて、でお金もらってお渡しして、うん、でなんとなく次、うん、カップルの方が、うん、どうしましょうみたいな、うちはねもう生でやらしてもらってるんでね、もう冷蔵庫入れなくて3日4日平気で持ちますんで、うん、まあ、冷蔵庫入れていただいてひんやりとした状態で食べていただくのも美味しいですけど、どうですかみたいな、また言いながらカップルの方対応されて、どうしましょうみたいな、4人前ありがとうございますみたいな、あ4人前中でお土産ですか、あ、うん、今からご両親挨拶行くんちゃいます、あもうご結婚されたやつだから失礼しましたみたいな、めっちゃ気持ちいいんですよ。えらい喋りやんな、流暢にお客さんとの絡みね、楽しなってくる、はい、商売上手やね、入れて、で4人前言ってましたけど、わこれやりすぎてもうた、5人前ぐらい入れてもうたな言うて、こんなもんかけるだけかけて、蓋閉じて紙くるんで輪ゴムかけて、ほんで袋入れて、ありがとうございましたみたいな、うん、で、すいません、お兄さんお待たせしました、僕の番回ってきて、うん、はい、僕も2人前ですか、ありがとうございますみたいな言ってる間も、次に並んでる50代ぐらいのマダム3人組に、うん、と長いトングに持ち替えて、うん、よかった、これお母さん待ってもらってる間申し訳ないんで、これ食べておいてくださいね、言うて試食回して、すごい。柔らかさ違うでしょ、うち生でやらしてもらってるんで、3、4日持つんですよ、また言いながら僕の来るんで、うん、ありがとうございます、1200円になります。その値段でも何にも気にならない。まあまあ、それは値段ですよね。2人も呼ばれてもらいましょう。食べた、はい、いただきました。1200円、全然納得できるお味で、うんうん、ありがとうございましたってもらったんですけど、うん、この、うん、ね、うん、よっしゃどうぞ、生わらび餅やらしまってます、うちは新鮮で3、4日、お嬢ちゃんお姉さん、うん、このお兄ちゃんがね、うん、めっちゃくるむん遅いんですよ。えほんまに。くるむのってその入れるときにってこと？シャレならんぐらい遅いね。おしゃべりは軽快やのに。え？え？だから、ごまかされるんですよ。なんか、はいはい、そこだけ見てるとね、多分、なんかみんな別に携帯触ってる人もいりゃ、はい、お友達と来てたり、僕以外みんな2人組とか3人組やから、あんま気にならないでしょうね。ちょっと喋りながら、たまに話しかけられて、へーへーへー言うて、気づいて出てくるから、僕一人ですよ。で作ってんのとか入れたりしてんのとかみんな好きやからじーっと見てるわけですよ。なんぼその言葉が入ってきたとて、手元見てると、めっちゃ遅いの。くっそやんっていうぐらい。だからその分喋ってんだよな。うん。その間を繋いでるもんやな。自分でね、繋いでるという。遅いから。その間、ね、言いましたよね。だからそのカラスマついて市場のその地下鉄乗り換える間のところですから、はい、もう目の前が市場駅の改札なんですよ。そうですね。団体が4回ぐらい、下から
バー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 って出てきて、そんなにあーと思って、うんまあ、でも反対の線路かもしれないしな、うんうんうん、ほんたらちょっと間髪入れず第2波が来て、あまあまあ、まあ、乗り換えするもんな、みんな早めにと思いながらも、あれどうすかーあーななーいって言ってバーって出てきて、結局僕後から腹立って調べたらもう2本逃してたんですよ。そんな遅いん？ほんでちょうどついて、いや多分、うん、多分ですよ、だからちょ僕が持ちさえ買わなければ、うん、すぐ乗れてたっていう本を入れて2本ですからね。はいはいはい。さすがにお店さんは悪く言ってるわけじゃないんで、うん、そこはちょっと注意して、まあまあ普通の車スピードよりはちょっと遅めなんや。いや遅いいやっていうのがだからやっぱ結局、はい、そのいや追うてないんですよね、その、うん、トーンに。はいはいはい、はい、うん。それやったらもっと早いんちゃうかっていう。やったら早くやし、うん、遅いんやったら、うん、その喋りでええんちゃうかなって僕は。うんうん、まあ、ね。いや、言わなあかん、向上述べなあかんのはあると思うんですけど、はい、そのスピードの喋りじゃないよ、君って。もしかしたら、喋ってるから遅いのかとか。っていうぐらいね、うん。手際の良さと、その、口の感じが全然違うわけね、うん。アンバランスだったわけですね。そうそう、なんかやっぱ、例えば、まあ、比べちゃうとあれなんですけど、はい、おはぎの丹波屋さんとか、うんうん、地元にもあるんですけど、うん、駅の近くに。もうお母さんが大体ね、一人とか二人ぐらいで、ぷーっとこう、やって反応とかをちっちゃい時から見てて、うん、あの手際の良さを知ってるからじゃない、うん、まあな、よく、袋とかくるくるくるってすぐ回してね、渡したりとかするもんな。で、くるくるくるって回してるかな、また、ちょっと待ってねーの一言だけで、うん、向こうの方の、なんか蒸してる、せいろみたいなのまたバッカ上げて、赤飯、かーし文字で切って帰ってきたらもうできてるみたいな。はいはいはい。あれを見てる。無駄な動きがない。でも、丹波のお母さんはそれでも喋ってる。うん、あれ、下の子今日連れてきてへんの。あ、そうか、学校か今日。もうあかんわ。もうこの仕事してたもん。曜日の学校あれね。言いながらも早い。はい。わあ、お嬢ちゃんちょっと入れすぎてもうたわ。お前はもう違うぞって。だから、そうやな。そこよりもまず手際を勉強せえという。これはでもほんまに、こんだけ言うといてあれなんですけど、ほんまに苦情とか、悪く言ってるんじゃなくて、いや気持ちよかったですよ、はい。気持ちよかったけど、なんか、うーんっていうのが。そんだけ聞いたらめっちゃ気になりますね。まあね。見に行きたくなる、どんだけ遅いのか。いや、味はほんま美味しかったしね。そうそうそう、十分やね、ほんま1200円払っても。うん。うんで人柄もね、いいですし、そうそうそう軽妙な呼び込みで。うん。前も、うん、こう言ったかな、インド人料理屋さんにね、はい、まあ、うちの兄が、大阪の日本橋ってとこで、カレー屋さんやらしてもらってるんですよ。はい、ノムソンカリーっていう、うんうん、月曜日定休なんですけど、うん、美味しいんですよ。スパイスカレーのね、はい、お店で、うん、ちゃんと告知してる。毎日日替わりメニューでね。美味しいよ。肉、野菜、うん魚介、うん、で定番のチキンカレーとね、うん、選べて、うん、で3種類をね合いがけ言って2種類はありますけど3種類をね公開したりとかね、いろいろやって、まあ、美味しいカレー屋さんがね、はい、日本橋にあるんですよ。めっちゃ言うな、ノムソンカレー言ってね、何回言うねん、丁寧ね、はい、でもそんな兄貴がカレー屋さんをやってるのもあって、うん、まあ疎いんで、はい、まあ、欧風な、うんうん、普通のカレーしかあんま食べたことなかった、はい、スパイスカレーを詳しくなくて、はい、まあ、ちょっと行ってみよう思って、はい、インド人の方がされてるスパイスカレー屋さんが案内してたんですよ、うん、劇場の近くに、はい、もうそう行ったことないし行ってみよう思って出番の合間に一人で行ったんですよ、うんうん、ならサラリーマンの方がこう、うん、ランチタイム過ぎてぐらいにちょっとお一人食べてるぐらいの、まあ、俺が空いてたんで、うん、で一人で座ってメニュー見てほんなら、まあ、入っていくときにね、うん、厨房に小難しそうな顔した、うん、結構眉間にしわ寄せたね、うん、インド人の方が座ってらっしゃって、はい、でもう一人の方が、あ、どうぞ、つって、案内してくれ、うん、まあ、言うたらホールの、はいはいはい、インド人の方がいらっしゃって、はい、ほんで、まあ、メニュー決めたから、頼もう思ったときに、ふっと隣のサラリーマンの方見たら、結構大きい大皿で、うん、はい、バクついてはったから、この量は食べられへんけど、これが波なのか大盛りなのか分からへんから聞こう思って、うんうんうん、すんません、うん、はい、このカレーくださいって言ったら、どのカリーで、このなんとかカレー、うん、
あちょっと分からない日本語がちょっとね、うん、なるほど伝わってないの、うん、指さして、はい、これですわ、うん、これ、うん、ああ OKOK っつってで、あすいませんこれ大きいですか小さいですか、うん、どれぐらい大きいですか、うん、あもう僕英語苦手なんですよ難しいですね、うん、あどれぐらい大きいですか、うん、サイズ、うん、サイズ、あビッグ、うんうん、or スモール、うん、おうおうでまあ普通ぐらいですよみたいな感じで言い張ったんで、うん、あオッケーオッケーあオッケーっつって、うん、でふーんって言って5分10分してふーんって来たらめっちゃでかいんですよ全然伝わってないでっかー思ってそれが普通なんですかね普通なんですねそのサイズがねしもたなー思って、うんうんうん、もう一生懸命食べたんですよ、うん、もう腹パンパンで、うん、なんかちょっと飲みも入れたいな、はい、チャイがあったから、ね、すんませんって、はい、チャイくださいうんチャこれください、うん、ああオッケーオッケーあアイスでって、うん、あ言ってもた2分ぐらいして、うん、ホッときたもう全然あかんねんアイス伝わらんかったよな思って、うん、もう腹パンパンで、うん、あんま飲みたくもないあっつあっつチャイ飲んで本場のやからしょうがめよう聞いてますよ、うん、うまいんですけどね、はいはいはいうん、ほんでタバコ吸おう思って、うん、あたり見渡してもうサラリーマンの人もいてへんからタバコ吸せんのか吸われんのか分からへん、うんもうあいつ呼んでもなんかタバコもなんかシガレットで通なんかどうなんかな思って席立ってその言ったカウンターのね厨房と隣り合わせのカウンター席があって僕はテーブル席やったんでカウンター席行って灰皿が見えたんですよあっと思って手取ろうと思ったら入った時に眉間に幸せ出てたあのインド人ので、もう一人のねなんか厨房担当の方が「あっお玉ですか?」えすみませんうちね禁煙とかああいうの貼ってんから分かりづらいでしょもう全然気づかんと吸ってくださいね一応ランチタイムちょっと分煙みたいなことやらせてもらってるんですけどもう全然僕も吸いますんでよかったどうぞお前ホール立てやキッチンのめっちゃ喋るやん、流暢キッチンの方がね喋れるほんまネイティブな関西弁のベラベラベラって言い張って逆にしてくれたらな、うん、その人が対応してくれたら全部でもそうなってるってことは多分あのホールの人は、うん、お料理はできへんってことそういうことですよねってなったら、うん、料理できへんし喋られへんしって、うん、いよいよこいつなんや何してんのそれはヘルフやった雰囲気、うん、インド人の方がいるから美味しそうっていう雰囲気そういうことや、うん、さっきのなるほど、 どうすかーと一緒でやっぱもう美味しそうに見えちゃうっていう、うん、あのマジでカレー屋さんにその方がいたら入ろうかなって気になるもんな、うん、ちょっと、うんそうですね、外から見ても確かに追いついてないな。まんまと罠にはまってしまったわけですね。なんやろな、そういうの。この間僕もあの、ルミナリエに行ったんですよ。ルミナリエ、そう。で、奥さんと奥さんと。オッケーオッケー。もちろんや。大事ですよ。いや、他の人と行かへんよ。信じてますけど。いや、奥さんとね。信じてるよ。よかった。ね、うん。信じてるよというか、いや、野村知ってんねん。あ、行ったことそう、NHK さんのロケでね、はい、元町に行くことがあったんですよ。神戸の元町。そう。で、ちょうどその後にルミナリエ約束してたから、うん、だからもうロケ終わって、野村とかはもうみんなこう車で帰るねんけど、もう僕はここで解散しますって言って。いや、で、奥さんと。野村も知ってるっていうのはね。うん敵を欺くにはまず、みたいな。なるほど。言い方から。いや、僕も騙されてたかもわからへんし。ロケ中に奥さんと行くねんって言っといて。そう、偉いしつこく言ってたんで。あ、そうですか。いや、しつこく。奥さんと行くで、奥さんと行くで、言うから。そんな言わなくてもいい、ね。いや、そんなに言ってないけど。うん、で、行って、初めて行ったんですよ。まあ、元町の駅から三宮の駅まであれ完全に封鎖して、道をね。あれすごいですね、うん、もう人だかりでブワーって行って、ね。で、そのイルミネーションの綺麗な広場みたいなとこがあってんけど、はい、それこそその野村のさっきの話じゃないけど、その追いついてない人というか、うんうん、やりたい気持ちと、うん、その、なんていうかな、やってる態度が全然違う人がおって。何をですか?あのね、ブワーって人がおんねんけど、うんうん、人いっぱいおる中に真ん中に、あのキャンプとかで持っていくような折りたたみの椅子あるでしょ、はい、ちっちゃめの、はいはいはい、あれにどしんと座った50代ぐらいのおっさんがおって、はい、で結構人おるか邪魔やなと思って見てたらそこにカップルとかが家族とかが行列で並んでんねん、はい、え何だろうと思って見たらそのおっさんの胸元にボランティアって書いてあって、はいはいはい、写真撮りますっていう、そうなんですよ、いるんですよ、いるんですよね、あれいるんですよ、そういう人がいんねん、ほんで、うんうん、
あ、なるほど、撮ってくれてんねやと思って、ほな、このカップルの人がバーって前行って、言ったら二人で写真撮れると。うんうんうん、自分で撮りにくいからね、インカメとかやったら。で、撮ってくれへんか、俺らも並んでんけど、そう、ボランティアやから別に文句はないですよ、別にね。はい、はい、お金払うわけじゃないし、お給料ボロってやってるわけじゃないから。うんうん、やけど、その人の態度がさ、うん、パッて携帯渡して、あ、これ iPhone な、このシャッターここですって言ったら、うん、あ、わかってます。みたいな。えって、俺はそのイルミネーション前立って、何も言わへんねん。普通さ、ハイチーズとかも、はい、笑ってください、ハイチーズとか言うやんか。何も言えん。はい、みたいな。その、いつ撮られてかもわからんし。それ、私今10年ぐらい前に、今旦那さんと行った時に、一人おじさんが、あの、はい、カメラ貸して撮るよ、はい、カメラ貸して撮るよ、つって、いたんですよ。ほんで、私も、あ、もうベテランで撮ってくれてる人なんやって、アイチーズって言うんですけど、うん、あの、出来上がった写真見たら、うん、あの、3枚ぐらい撮ってもらったんですけど、全部目つぶってて。いや、なんなんやろな。あれなんなんでしょうね。なんなんですか、あの方は。慣れた感じで。でも許可は取ってやってるのかな、わからんねんけど。ルミナリエにいる写真おじさん、あ、信じたらダメですよね。いや、いや、その気持ちはめっちゃ嬉しいやん、ボランティアで。うん、その人、カップルが喜ぶことをしてくれる。じゃあちょっとこの、愛想というか。そうですよね。やるならね、どうせならね。お金もらってないから文句は言えないんですけどね。取ってもらってる側からしたら。ちょっとこう気持ちよくするというか、楽しんでるのかな、この人はってちょっと思ってんな。どういう気持ちでこの人やってんのと。ほんまにやりたかったらさ、楽しいやん。あい、笑って笑って、あいチーズっていうのが気持ちよさでやってるんじゃないんか、どうなのかっていう。謎の。写真、うん、飯撮んのね、よう言いますけど、あ、ご飯、基本的にね、うん、なんかその見返すのっていうのはちょっと、はい、まあ今 SNS があるから、うんうん、発信する上で使ったりは僕もするんですけど、うんうん、やっぱ消すんですよね、別に撮った写真を自分の中で、うん、ずーっとそんな五章大事に、今だってプリントアウトするみたいなあんましないでしょ、うん、確かに、まあまあまあね、データで置いとくとか、ね、どっちかって言ったら中でも今アルバムも作れるし、うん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 、でもやっぱね、そのファンの方にね、お写真撮ってくださいようあるんですけど、そうですよね。いや、ほんまにこいつらこの写真いつまで残すねやろなとか。いや、もうずっとでしょう。やし、あとね、いや、ずっとでしょうじゃないと思うんですよ。もう何回もね、同じ方とかでも、1日3回ぐらい撮ってる人とかもいるから。だから。声かけられるんですか、うんうん、劇場行くじゃないですか。はい、例えば本番始まる前に、今から始まる公演のチケットあります。あ、買うわけじゃないんですけど、写真いいですか、うん、あ、いいですよ、どうぞ、うんうん、パシャ、うん。ありがとうございます。はい、チケットどうですか、本番ありました、うん。終わりました。よかった、次、明日こんなイベントあります。チケットどうですか、うん、あ、すみません。始まる前写真撮らせてもらったんですけど、うん、写真いいですか、うん、あ、いいですよ、パシャ、うん。ありがとうございました。あ、チケット売れへんな、よし、じゃあもう帰ろう。で、劇場上がる、荷物まとめる、うん、で、劇場出ました、あの、すいません、最後にもう一枚、お前何枚撮んねんっていう。いや、それだけ好きなんですって。でも、残す、何が変わってんねんっていう。そうね。背景もそうやし、で、何やったら、僕ね、はい、もう、おしゃれどうでもいいんですよ、今。ほんまに。毎日同じ服着てると、もうごちゃごちゃ言うてくるアホがおるから、なんか野村がまた同じ服着てたやつおるから。誰が言っても別に言ってへんやろ。いやいや、あんねん。同じ服着てた。あの、SNS でな、言うてくるやつとかおんねん。まあまあ、それはな。うん。でも、うっとうしいから、はい、一応、色違いの寝るシャツをね、ひたすら着てるんですよ。着ないように、はい。もう別にもう、考えるのがもう嫌やから、服いちいち。うん。ほん、ずっとね、そうやってる。ほんなら、まあ、そういう子らがおる。で、撮る。うん。昨日と、もう着てるんですよ、うん、で昨日もそういう感じで3枚ぐらい撮ってる、はい、今日も着て3枚ぐらい撮ってる、もう色違うだけの自分と野村の写真を6枚、うん、ホルダーの中に入れて、うん、で、あの友達ね、あの4人組とかで来て、うん、まず2人で写真撮る、うん、サインいいですか、うん、はい、ピンシャー言うと1人で僕だけの写真撮っていいですか、うん、はいはいはい、はい、ありがとうございます。もう一枚お願いします。ありがとうございます。うん、で、その友達、お写真撮ってください。うん、撮る、一緒に、うん、サインいいですか、うん、はい、うん、ピンシャーいいですか、撮る、もう一枚ですか、この後また3人続きますからね、これは。なるほど。うん、アホなんかと。いやいやいや、撮りたい。いや、撮る。個人ずつと一緒に、うん、ツーショット撮りましょう。うんうん、それはいい。わ、うん、かる。はい、ピン車も、撮ろう。うん、ただ、うん、一番、
画質いいカメラ持ってるやつ代表で一人出せと。あ、なるほどね。で共有せ。なんで、お前らのハード一つ一つに俺が残ってかなあかんねん。なるほどね。この後飯行くんやろ、うん、どうせ。うん、もう行かんだよ、は帰って LINE すんねやろ、うんうん、誰か一人が撮ったやつを回せと。まあね、うん、その分時間も食うし、ほんでや、写真撮ってサイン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 、違う、4人一遍紙出せ、一回ね、4人書いてから写真撮る、効率なんでお前ら4人一組連れやって分かってる状態で、こっちいちいちそれ待たなあかんねん、いいってなんねんけども、みんなね、口揃えて言うんですよ、そう、芸人は。それでもありがたい。そう。来てくれてる、お金を払ってる。そうですよ。俺はそんなん言わんぞ言わんぞ言わんぞ、ほら、めっちゃ力入ってる。金払ったら何でもやってえと思うのよ。どうしたファンが減っても俺は言い続けるからな。ちょっとね、俺はあの時間が苦手や。苦手なんですね。なるほど、素直。ちょっとあのね、野村今、病み上がりなんですよ。あ、そうらしいですね。野村言うたったの。休んでる時なんかずっと思ってたんかな。あ、いろいろ改めて考え直したかな、休んでる期間にね、ちょっと、はい、休んでる期間にこれ思い返してたら俺ほんまにやばいじゃあほんま確かにその、マナーはなあるもんな、そこに関して別にいいんですよ、これマナーとまた違うんだけど、いやマナーとかの前の話やと思う、わかるやんっていう、そうだね、効率の良さというか、っていうのが、その、ほんまにね、ベコーンと、自分らだけ列もできてません。うん、明らかになんか、まあ、それで来んのも僕どうかと思うんですけど、はい、時間を使いにというかね。うん、でも、後ろに他の人も並んでんの分かってて、うん、なんでそんだけ自分の、あと、河野が一番嫌いなのは、うん、まあ、もともとね、その、ファン少ないですけど、うん、言うなよ、その、言うな、その、いちいちそういうこと。ここ冷静。ちゃんと言って。私最後、っていう人。はい、うんうん、列が人なくなりました、うん、消えました、はい、あ、じゃあもう僕からチケット買いた人いないんだな、うん、帰ろ、動き出すと、うん、3,4 組バーって、何やさんみたいな、そうそうそう、それ何やねんっていうのは、まあ、人によって違うと思うんですけど、はい、例えば一番最後撮ると、うん、おしゃべりする時間が長い、はい、もう待ってないからね、誰も、うんうん、焦らず喋れるみたいな、まあ、僕のファンの方にもそうですし、うん、他の芸人さんの気持ちも代表して言いますけど、うん、あの時間、うん、俺らは、うん、一つも喋りには行ってないから一枚でも面白いことやってるからチケット買ってなーの延長線上に、うん、サービス精神という正義感で、うん、君らに舞台上で見てる以外外の時間も、うん、プロとして楽しんでほしいというパフォーマンスをしているのであって、うんうん、心の底から、うん、君たちのエピソードトークを笑うと思うか、うん、いや、もちろんおしゃべりしに行ってるわけじゃないもんな、うん、それはそこに関しては話しかけてくれる分には嬉しいですけどもね、うん、もちろん、いや、いや、ありがたいことよ、大丈夫です、話しかけてくれるのね、大丈夫です、もうこの全てをきっとファンは、うん、はぁ、野村さんかっこいいって聞いてると思います、あ、これも含め、うん、と思うでしょ、これが野村さん節や、ね、うん、今日の僕は朝方、うん、思ってることをこんな感じでね、また別のことですよ、ツイッターで4件ぐらい連続して書いたんですよ、うん、2、30人減りましたよ、やめとけじゃあじゃあやめときも、ただ2、30人減っても1万8000人おるからな、へえみたいなもんや。いや、ちょっと、ちょっと、ちょっと、お前なんぼや。俺はいいけど、お前フォロワーなんだ、俺は8000ぐらいやけど、1万8000もそんな多ないから、そんな言えてる余裕ないよ。じゃあ、そろそろ、ね、今日のメッセージテーマ決めましょうか。はい、決めましょう。はい、何しますか、どういうテーマにしますか、どうしましょう。写真のこととか出ましたからね。はい、そうですね。写真での失敗談とかにします？失敗、写真、目赤くなったよとかですかあるけどな、私必ず光るとかね、写真にまつわる思い出ぐらい広くしときますか、言っときます、思い出の写真とかでもいいですしね、あ、そうですね、こんな場所で写真撮りましたとか、はい、そういう話をじゃあぜひ写真にまつわる思い出で、はい、写真です、はい、皆さんぜひエピソード添えて送ってください、うん、ある写真の話なんだいや
それで言うと、まあ、私そうやって、写真お願いできる人たちってすごいなと思って尊敬、ね、私も声かけれないんです。いやだからね、今の若手芸人がいかに値打ちないかっていう、ね、いや、そんなこと安いんですよ、まあ、近いってね、取らせるし、取れてまうし、うんうん、これね難しいんですね。いや俺ね、うん、課題やと思うんですけどね、これを抱えなあかんの。そう、うん、今を当たり前にするんじゃなくて、まあ難しいとこやな、ね、確かにな、うんうん、このままなんかいけそうですね。3時間多分いけるでしょう。ただどんどん暗なるかもしれない。そうですね。いや暗くない。いやもうな、だから俺それをツイッターに書いて、何でもこういう話になると、うん、暗いとか病んでるとか掘り下げようとするとそういうふうに言われるという。そういうので蓋する、うん、いや言わんでええやんとかね、うんうん、こうのよう言うんですよ、うん、言わんでええやんって言わんかったら言わんかって、蓋した先に何があんねん、うん、広がらんやんっていう。誰かが何か変えてくれてから乗っかることがどんなに楽しいかと思う。うんうん、ええやん思ったこと言うて、うん、まあな、そ写真だからもう完全禁止にはでもできへんもんな。何してんの、何ぐらい時間過ぎてんの。ええやろ、ええやろ別に。はい、それではその他にもメッセージを募集しているコーナーをご紹介していきましょう。まず一つ目、歌を作らないとのコーナーです、うん、はい、毎回プリマ旦那の二人で一曲作っていただきます、うん、野村さんがメロディーを、そして河野さんが歌詞をつけて最後に歌います。はい、リスナーさんからは、作ってほしい歌のテーマを募集しています、うん、例えば失恋しました、元気をくださいなど何でも OK です、うん、はい、で今日はラジオネーム孤独を独り占めさんからですね、いただいたテーマで曲を作りたいと思いますので、くださってるんですね。そうなんですよ、楽しみにしていてください、うん、続いてラジオドラマナイト、こちらリスナーさんからお題を募集し、野村さんがラジオドラマを1本書いてくださいます。それを3人で演じてみようというコーナーです。ドラマにしてほしいお題を皆さんぜひ送ってください。今日のお題はたぬき鍋さんからいただきました、朝まで鍋テレビです、うん、楽しみにしておいてください。続いてオーナイトギナイトリナイトのコーナー、こちらは大喜利コーナーです。毎回リスナーさんから答えを募集します。今日のお題は電話で言わんといて何と言ったです、うん、その回答の中から河野さんと私がそれぞれ一番面白いと思う勝負カードを選び、野村さんの大喜利と対決しようというコーナーです。どしどしご応募ください。はい、そして最後ワンステップビューティー、こちらはラジオでカットモデルをしてくれる方を大募集しています。カットでイメチェン大変身したいという方、年齢性別問いません。カット、カラー、パーマすべて無料ですのでお気軽にご応募ください。そして番組のホームページでは生放送中の様子を AD 日記として公開中です、うん、3人でも毎週日記を書いていますので、はい、こちらもぜひ合わせてご覧ください。番組に投稿してくださった方には抽選で番組ステッカーをプレゼントいたします、うん、メッセージの宛先はメールアドレス旦那アットマーク kbs.kyoto danna@kbs.kyoto、 ファックスの方は075-431-2300 075-431-2300レイレイまでお願いします。皆さんからのメッセージお待ちしています。はい、お願いします。それでは今日のオープニングナンバーいきましょう。ちょっとたくさん喋りすぎたのではい、今日のオープニングナンバーは、はい、フルフルズほら急げです。プリマダンナの今夜も嫁がないと、 KBS 京都からお送りしています。ドンドンドン、今夜も嫁がないと、僕の名字はないと、内側の内に草かん、無理の藤ちょっと待って、頑張れないと。歌を作らないと。芸人さんというのはみんな歌を歌っていませんか、うん、ダウンタウンさんのチキンライス、うん、トンネルズさんのガラガラヘビがやってくる、はい、最近ですとピコ太郎さんの PPAP などいろいろありますけれども、うん、芸人さんが歌を作るというのは売れる芸人への第一歩なのではないでしょうか、はい、ということで、うん、このコーナーではプリマ旦那のお二人で即興歌を作っていただきます、はい、野村さんに即興メロディーを、うん、河野さんにそのメロディーに即興で歌詞をつけていただいて、はい、毎回
一曲完成させていただくという内容です ですね、うん、はい。で3回目ですね。そうですね、今回で3回目、今夜が、はい、リスナーさんからもぜひテーマよかったら送ってくださいって言ってたんですけど、うん、来ているということで、あ、なるほど、はい、あ、過去の歌もちょっと聞いてみます、その前に。そうですね、大丈夫です一応聞いてみます、聞けるんですって。ちょっとどれ聞く、先週の聞けますか。じゃあ先週のこの番組のテーマソングを作ったんですけども、はい、聞けますかね。ではお願いします。毎週金曜6時から野村と河野と上ポンで夜9時までの生放送、笑いを届ける京都から、忘れちゃいけないあの人もいる、中島ね。いいですね。ソウルがない魂がこもってない、うん、いやいいですよ、いいよねこれ。いやソウルがすごい、いやキャッチやし、番組のこともすぐ分かるし、曲とメロディー作ったんは俺や、うん、ソウルがない、ソウル、歌に力がない、うん、あ、なるほど、そういうところもメロディーがすごくいい、そこを出しがかない、そこ意識してくれあ、いやまあ、うん、テーマも今日はだってもらってるんでしょ。そうなんです、だからよりよ、でより伝えなあかん、分かった、ちょっと頑張るわ。1回目の時コンさんうっすーって言われてる感じが、1回目だいぶ薄かったんですよで先週このねテーマさんができていい感じで、うん、で今回なんですけれども、はい、いただいておりますラジオネームが、うん、孤独を独り占めさんです。はい、はい、野村さん、河野さん、ウェポンさん、こんばんは。こんばんは。いつも楽しく拝聴しております。私は友達と恋人がいない者同士でクリスマスイブを過ごそうと約束していたんですが、うんうん、寂しいな自分。やめたれや、うわやめてあげて、寂しいですが、ですが友達が好きな人にデートに誘われました。あら、あ、ということは本当に大切な友達なのでデートに誘われたことを聞いたときはとても嬉しかったのですが、うん、一方ですごく寂しい気持ちになりました。ですね、今年は七面鳥の代わりにスーパーで買った焼き鳥を一人で食べることになりそうです。うわ、死にたがらな。やめてあげて、なんでそんなこと言うの。なのでかわいそうにプリマ旦那さんに私の孤独を癒す慰めソングを作っていただきたいです。どういうつもり、お前どういうつもり。よろしくお願いします。10代女性です。ねえ、かわいそう。10代なんか全然やん、まあまあ、そう、まだまだね、30代とかやったらね、まあ、ちょっとね、10代のなんぼでもあんで、これから。そう、そりゃそうだけど、未来は明るいです、まあ、うん、でもちょっと寂しい思いをしてるってことでしょ。だから今やっぱ身近な、一緒に過ごそうって言ってた友達が、うん、ハッピーな方に行ってしまったので、うん、より、はいはい、ね、慰める、ご自身が寂しいですよね、うん、孤独を癒す慰めソングでございます。なるほど、どんなメロディーですかこれは。あ、もうすでに暗、ちょっと暗いねちょっと悲しいな。気分が晴れるようなってこと。癒す、癒し、癒しね、孤独を癒す、だから明るすぎてもね、あのね、ダメですし、ありますね。なんかムーディーな感じやな、うん、暗いよな、薄暗い感じがするな、うん、心晴れるかなそれ聞いて。でもこれに河野さんが癒す歌詞を載せればいいんじゃないですか。いや今の聞きながら一人で焼き鳥食べるの悲しいやろ、うん、まあ、一回落ちるとこまで落ちて地面見てから。いや今部屋の明かりも暗いイメージだったで、で最後の方で河野さんがそれでも頑張ろうみたいな入れたら、よしっていけるかね、踏み出すみたいな感じになるんじゃないですか。じゃあまずメロディーからな、作らなあかんもんな。そうですね、うん、まあ、今いろいろ探ってる状態やね。そうですね、ちょっとかっこいい感じでしたね。なるほど、一人でクリスマスイブを過ごすってことか、はい、今野村さんにねメロディー作っていただきながら、ちょっと俺も歌詞を考えていきたいですね。そうですね、河野さんもちょっとメッセージ熟読していただいて。なるほどな。で今週もギターだけでいいですか、うん、実はたくさん楽器を用意していただいてて、増えたんですよ楽器も。そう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 、まだ、ええ、
こんな使ってない楽器たくさんある中でどんどん増えて、あ、カスタネット、カスタネットとかね、いいですね、それからコモさん叩いていただきましょう。トライアングルです、うん、トライアングル、涼しげな、ねね、音ですね。でこれも楽器、え、それも楽器ベルですね、ベルですね、ホテルのフロントとかにあるような、はい、ね、さらにこれいります、ブーブークッション、これも使う日が来るのかな、どっかで。そうですね、なんか楽しい曲の時に、一応ね、あーみたいな、楽器が増えました。はい、まあ、その他にもちょっと不思議な笛とか、うん、おたまトーンというおもちゃとか、クリスマスか、そうやな、うん、友達の幸せは願いつつね、うんうんうん、自分は一人、慰めソングですね、寄り添うようなね、どうしようかな、うん、はい、まずは、うん、メロディーをね、うん、固めていきましょう。あの一人、床を冷たくて、ちょっと待っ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 て、蛍光灯の明かりすらも、ちょっと待って、俺の心をいつ照らしてくれんだよ。待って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 、おいなあ、暗い、暗いわ、暗い、重たいなあ、歌詞つけんでええねん、まだ、おい、あ、この語りみたいなのもあるやん、語り、いや違うやん、慰め、慰めか、これ毎週進めますよね、そう、パターンとしてね、ちょっと歌詞俺作るから、うん、こう往年のフォークソング歌詞みたいな、重たいねん、ほんで、なんか語り強めの最後キスすんなよ。いいですね。余韻楽しみすぎやろ。これやな。なんか何時覚えれるか。いいですね。いいですね。じゃあ最後なんかもう。いや、それは生かしてほしいです。ありで言ってほしいです。はみ出た部分が多すぎるって最後。何やんで最後キスあったし。ちょっと分かるわ。寄り添ってあげてんねん、俺らが。そうそう、いいです。一人のその彼女に。あ、キスありでいきましょう。俺まだ歌詞もできてない。最後キスすんなや。まあ、とりあえず、今この時間は、メロディー。メロディー完成なんで、うん、コモさんまだ大丈夫ですから、はいはいはい、これね。録音。じゃあ録音しましょうか。しましょうか。メロディーだけを。うんうん、あ、いける？いきます？うん。じゃあ、野村さん、はい、OK ですか？はい。キスありでお願いします。はい。はい、それでは、録音しましょう。ミュージックスタート。3、2、1。
ねんこれ、何やねんこれ、何やねん、途中から喋り出してたやん、もうでもいいんじゃないですか、じゃれてたやん誰かと、一人じゃないって感じがして、こしょばされてた、何今のこれ、むずっ、ちょっと待って、分かった、ちょっとじゃあ、はい、一旦締めましょうか、そうですね、麺、麺違うわ、お鍋してんちゃうね今、締めじゃなくて、メロディーはとりあえず感心しますので、はい、この後歌詞をつけたいと思います、はい、はい、以上歌を作らないとでした。プリマダンナの今夜もとつがないと、 KBS 京都からお送りしています。言うてますけどもね、邪魔やな、ドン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 、今夜もとつがないと、僕の名字はないと、内側の内に草冠の富士、頑張れないと、昨日の自分に負けんな、歌を作らないと、後半チャーハン、後半お酒は後半や、え、何後半、野村さんはかっこいいメロディーを作られたのでノリノリですが、河野さんがもう、いやそんな、歌詞ね、いやそう、歌詞ちょっとうるさいうるさい、もう違うメロディーやめて、ちょっと 今もギターいらんから、いやこれ時間なさすぎるやろ、これでもう作んの、いく、ちょっと一回メロディー聞きますか、そうですね、ちょっとメロディー聞かせてください、もう一度みんなで聞いてみましょう、はい、はい、もういいです、ここもここいいから、もういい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 、ゆずいい、もういい、大きい炎お兄ちゃん、ゆず大きい炎お兄ちゃん出たこれキスいらんって、キスありでいきましょう、よっしゃ、ちょっととりあえず行ってみるか、あ、行きますか、わからんけども、うん、はい、行ってみましょうか、はい、はい、はい、行こう、うん、じゃあお二人ともご準備いただいて、はい、いきますか、うん、はい、はい、では、はい、どんな風になるのか、魂を込めてね、そうです、はい、ソウル、ソウル大事です、では皆さん、あ、全然いいです、座って、皆さん準備よろしいですか、いきますか、はい、はい、はい、それでは参りましょう、ミュージックスタート、はい、3、2、1、違う違う違う、こんなアップテンポちゃうかったやろなあ、おい、違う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 、ストップストップ、ちょっと待て、おい、違う違う、いや俺がもろたメロディーそれじゃないから、そんなアップテンポちゃうかったやん、合わせるもっとねーれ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 ーみたいな、そうなったんかな、違うやん、ちょっとやめて、合わせるよ、急に合わせられへんから、はい、やり直し、もう一度、はい、気を取り直して、焼き回し、はい、焼き回し、写真ちゃうねん今日のテーマ写真やけど、はい、準備してください、はい、はい、それではいきましょう、ミュージックスタート、3、2、1、雪が舞い散るホワイトクリスマス、友達はどこへ一人のクリスマス、君にもいつか現れるさ、君だけのサンタクロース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 、
素敵なプレゼントを持って素敵なプレゼントを持って素敵なプレゼントを持って君だけのサンタクロース待て、おい、もうぶり返すな、おい。ということで、ギター終わってくれや。なあ。あ、キスキスキス。ちょっとカスカスのキスが出ましたわ。ちょっともうちょっとメロディーもぐちゃぐちゃやわ。いやでもなかなか。ほんま？なかなか良かったね。いけてました？まさかの繰り返すっていう。一応完成しましたので、孤独を一人完成なんですねこれ。完成これ。でもなかなかの対策で全員が首かしげてるけど、はい、ちょっとね、ちょっと一旦30分ネット番組挟むので休憩しましょう。その間に考えます、うん、やり直すかやり直さないか、はい、これで完成の可能性もありますが、はい、ありがとうございますメッセージ、はい、まだまだ募集してますのでどんな曲を作ってほしいか送ってきてください、はい、それでは30分のネット番組挟んで2部も楽しみにしてください。はい、プリマダンナの今夜も突がないと、どうもプリマダンナ河野です。プリマダンナ野村です。アシスタントの上原恵里です。さあ2部スタートしましたが、はい、まあ、1部のねエンディングで歌を作らないとのコーナーでですね、一応曲は完成しました。はい、まあ、お友達とクリスマスを過ごす予定やったんですが、うん、お友達がまあ好きな人から誘われたので一人寂しくクリスマスを過ごす、そんな私を励ましてくださいというメッセージをいただいたので、はい、それに対する曲を作りました。完成でよろしいですかね。聞いてみますか。対策でございました。聞いてみましょうか。ちょっと、ね、改めて、うん、あの録音もしてますので、はい、どんな曲になったのか聞いてみましょう。お願いします。雪が舞い散るホワイトクリスマス、友達はどこへ一人のクリスマス、君にもいつか現れるさ、君だけのサンタクロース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 、素敵なプレゼントを持って素敵なプレゼントを持って素敵なプレゼントを持って君だけのサンタクロース、待て、おい、もうぶり返すな、おい。ということで、ギター終わってくれや。なあ。あ、キスキスキス。ちょっとカスカス。さあ、ここまでですね。はい、一応キスまでということですから。そうです。どうでしょうか。
誰に聞いてるんですか。誰に誰に聞いてるんですか。魂入ってた。いや魂は入ってない。なんかもう、うん、テレと、うん、こんなもんでしょう。いや分からんで、むずいね。確かに。ちょっといや早いって。一生懸命さがない。いやそんな時間がなさすぎる。先週はメロディー作ってから30分ネット番組挟んで、はい、あ本番やって。そうですね。今週もう CM1 本しか挟んでないからちょっと短すぎるな、これスパンが。そこの作られへんよそんなすぐとおっしゃってますが、うん、ポール・マッカートニーは夢の中でレッド・イット・ビー聞いて、うん、起きてすぐピアノで弾いたらしいで。そんなレベルに達するわけないやろ俺は。そうポール・マッカートニーって比べんなよ。ポール・マッカートニーそういう人もおるから。ポール・マッカートニー、うん、俺アーティストでも何でもないし、ポール・マッカートニーと比べるほなお前何マッカートニー。マッカートニーじゃないね俺もともと。そこと比べられるときついわ。コーノ・マッカートニー名字名字。コーノ・マッカートニー。コーノ・マッカートニーじゃないですから僕は。マッカートニーついてないねん。まあでも一応ね完成しましたから、これを、送っていただいた方、はい、孤独を独り占めさんでしたかね、に送りたいと思いますね。だからこんな風にテーマ送ってくださったら、うん、はい、プリマダンナのお二人がそうです、もうそのテーマに沿ってあなたのためだけに、うん、プリマダンナのファンの皆さん、はい、嫁の皆さんのために。嫁と呼んでんのはこうのね。呼んでない、呼んでないやん。うちの神さんっていう。うちの神さん。自分らのお客さんのことを。そう、ファンのことを僕は、僕は神さんって呼んで。うちの神さん。野村さんの神さんの皆さん、河野さんの、うん、嫁さんの皆さん。俺結婚してるからややこしいな、ほんで。ほんまにおるから嫁は。ぜひ、まあこれから例えばほら、あの受験シーズンですし、ああ、いいね。応援ソングとか、うん、なんかお正月の曲とか何でもね。全然全然。いいですよね。はい。送りましょう皆さん。ぜひとも送ってきてください、はい、よろしくお願いします。さあそしてまあオープニングなんですが、メッセージもいただいてますので、紹介したいと思います。滋賀県ラジオネームシトロンさんです、プリマ旦那さん、ウェポンさん、こんばんは。こんばんは、私は野村さんが正直で真っ当な意見をズバズバ言ってる時間最高に好きです。最高にロックですと。照れてるやん。嘘を見抜かないと忘れてて。この後あるからね。この後あるから、はい。まあ今日のメッセージテーマはですね、写真にまつわる話なんですが、鏡に映ってる自分はそれなりに可愛く見えるのに、自撮りや他の人に撮ってもらった写真を見ると全然違う風に見える現象は何なんですかね。私だけですかねと。うん。あ、人に撮ってもらったやつは綺麗だけど。いや、鏡に映ってたら、あ、まあ可愛く見えるんやけど、うんうん、写真で見ると、ちょっと違う風に見えると。ああ。単純にまあ左右が違いますもんね。自分で見てるのと。そっか、うん、鏡とね、反転して見えるんで、うんうん、ちょっと表情が違って見える。はい、あるかもしれないですね。まあ女の子とかでも特にその、うん、なんていう決め顔みたいな、はい、撮り方とかもあるんかな。自撮りでうまいこと撮ったりとか、森しゃめっていうんですか。はい、詐欺者。ね、最近だったらスノーでしたっけ、スノー、すごい肌綺麗になるアプリとか、ね、スノーはもう全然違うやろ本人、まあ、まあね、遊び方によっては英語に漏れるってのが流行ったんですよね、うんうん、あれ、はい、あ森シャっていうの、森戸みたいな、なんだその持ってるシャメでええやん、あそう持ってるシャメでええやん、森シャ、森シャって言わへん、詐欺者、詐欺者、詐欺者、ね、詐欺者ね、昔ね、森社、スノーはだいぶ可愛く見えるもんな、なんか頬をピンクにしたりとかさ、ね、すごい大きくなりますし、うるうる、ね、あんなに変わっていいんかな、でも本人はそれで嬉しいからってこと、女の子は、ええんちゃう、よりやっぱり可愛く見えた方がっていうことか、俺らたまったもんやないけどな。腹立つやん。え？それに騙されるということですか、うん、スカートや思ったらそういうズボンやったと一緒ですよね。それぐらい、うん、騙されちゃう。ずるい。確かにね、はい、続きましてラジオネームマイネームイズマイさんからいただきました、はい、野村さん、ウェポンさん、河野さん、こんばんは。こんばんは。久しぶりの投稿です。私は数年前に趣味でカメラを始めて、今は父のお下がりのフィルムカメラにハマっています、うん、撮ったものがすぐ見れないし消せないので毎回仕上がりが楽しみだし面白いですよ。野村さんやウェポンさん、河野さんが学生の頃はインスタントカメラが当たり前でしたよね、はい、私もそうだったのですが今また流行ってるみたいですよ。ぜひ使ってみてください、うん、なるほどね。その場で確認できへんっていうのが逆にいいんだということね。そうか、もう
しばらく使ってないけどな、インスタントカメラなんて。中学生高校生の時はね、絶対入れてました、カバンの中にインスタントカメラ。やし、やっぱりその撮れる枚数も決まってるからな、はい、その むやみに撮ってなかったと思うわ。だから遠足とかで持って行っても、うん、あれ何24枚でとか、もうちょいだったっけ、24と36とかだったのかな、はい、だからなんか もったいないから、ここまだ撮らんでいいか、ここまだ撮らんでいいかって言って帰って5枚くらい余ってる時あったもんな結果、使い切らなかったんですか。使い切らんまま、だからまだなんかもっと撮らなあかんとこあるはずやって思ってたから、途中でなくなるのが一番悔しいやん。まあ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 、いいところでね。そう。だから結局残って帰ってた思い出があるわ。私、イベント関わらず、普通の学校生活いっぱい撮ってましたよ。うん、あ、持って行ってて、常に持って行ってたんや、はいはい。うん。女の子はな。だから今、あの、しょうもないけど、うん、なんかすごい懐かしい写真いっぱいです。はぁ、あ、いいっすね。はい。いいな。全然決めてない写真。なるほどね。みんなの自然な。うん、ああ、そっか。うん。もう別に、そのピースしたりとか。ね、してなくて表情作ったりとかじゃなく、うん、なんかくしゃみしてる写真とか。あ、めっちゃいいやん。はい、それ何ふもうずっと持ってた、そのなんていうん、卒業前やから、その前の1週間はとかじゃなく、あ、じゃなくて、ええー、結構女の子はみんなカバン入れてましたよ。あ、そうなんや、うん、まあ、だからなかなか今はな、もう携帯でバシバシ撮れるから、そうですね、うん、これの良さもね、楽しんでください。今流行ってるみたいですかね、本当に、うんうんうん、ぜひよかった皆さんも、はい、野村くんも使ってみてください。はい、全然メッセージ聞いてないよ。聞いてるよ。カメラやろ、カメラ。カメラ。うん、おインスタントカメラ、ね、インスタントカメラ。映るんですな。そうそうそう。あったあったあった。あの、綺麗な人は綺麗に映ります。うん。で、あの、それなりに。ああ、そうな。ね、CM な。懐かしい。ありましたね。聞いてたよね。そうでない人はそれなりに。そうそう、あったあった。使ってた？映るんですやん。やっぱ CM のことばっかり言ってるやん。使ってたかどうか聞いてんね。自分の知ってることをたくさん。使ってたか聞いてんのに。もう使ってた使ってた。やっぱりなんか、勝手に使ったりしてたな。うん、お母ちゃんとかが写真で。あと6枚とかの1枚ぐらいしょうもないの撮って、うん、現像してそう分かるみたいないたずらをよくしてた。あ、ありましたね。今あれやな、NGK でオールナイトライブあるときはね、あのお客さんにプレゼントするんですよ。え、インスタントカメラで、はい、24枚と24枚楽屋の風景を適当にみんなで撮って、あ、それ面白い、置いててね、はい、嬉しいじゃないですか。そう、嬉しいです。そのカメラむき出しでお客さんにあげるんで、現像代は客が持ってる、うん、そうそうそう、なるほどねそう、現像はあなたがしてください。でもまあそこのだけの1枚ですからね。そうそう、ぜひよかったら皆さんも来てください。いいですね、それ。続きまして、ラジオネーム、茨城のまさしさんからいただきました。はい、プリマダンナの野村さん、コロンさん、ウェポンさん、こんばんは。こんばんは。寒いですね。お僕は皆さんと写真を撮りたいです。何や、写真を撮りたいです。サインも欲しいです。野村さん、コロンさん、ウェポンさん、大好きです。ステッカー欲しいです。おぉ。まっすぐなバカだね。あげないよ。わかる、まだわかりますね。ちょっと、あの、厳選しますから、この後3枚、ね。当たるかも。うん、知れないし、それはちょっと後半までわからない。そうです。こうやって言っていただくのはね、すごくありがたいですから。いいですね。でもなんか、欲しいっていうストレートにね、そうやな、言ってくださるって。だから、そうなってきてるんちゃう？だから、すぐ簡単にもらわれへんっていうシステムが、良くなってきてるわ、これ、逆に。うん、だって、それだからもっとメール送ってくれるしね。そうそうそう。もうもらったら、もうメール送らない人もしかしたらいるかもしれんから。うん、で、ひねくれずにね、ストレートに思いを。それやとしても、それ言ったらあかんけど、はい、いやだ、送り続けてくれたらね、うん、当たると思いますので、はい、ありがとうございます、まさしさん。さあ、というわけでございまして、はい、この後、先ほど言ってました、嘘を見抜かないというコーナーありますので、はい、そちらも楽しみに、そして、テーマ、写真にまつわる、メッセージもまだまだ受け付けておりますので、送ってきてください。一からもう、はい、イルカは基本全編僕がさせてもらう形になったので、もう声とかも、はい、どんな鳴き声、嘘を見抜かないと。世の中には嘘が蔓延しています。純粋無垢で素直な河野さんにとっては生きづらい世の中ではないでしょうか。うん、最近何かありましたか。ね、最近今日ね、紅白果物合戦という、はいはい、見たことないジュース買っちゃいました。パックの飲み物、はい、もうこれだけに惹かれて買ったんですけど、いや美味しいです、めっちゃ美味しいんですけど、うんうん、
これ純粋っていうかめっちゃ気になったんですよ、はい、あの赤組がね赤ぶどういちごりんごなんですよ、はい、白組がね白ぶどう白桃グレープフルーツなんですよ、うんうん、グレープフルーツって白いですかグレープフルーツって白いですか。でもそれ言ってしまうとリンゴだって中は黄色いですもんね。中は白とか黄色に近いな、ね、まあまあ見た目のどこを取って白って言って、まあ、だから逆にこれに惹かれて買っちゃったんですけどね僕は、うんうん、純粋無垢という純粋なのかな気になるということだったんですけど、はいはい、いるここ私もなんかそうですね聞いた後であれいらんかったかなってショートエピソードの時間やからということで、はい、ここではですね野村さんにあるテーマに沿った話を3つしていただきます、うん、その3つの話の中で嘘の話は1つだけです、うん、河野さんにはその話の中から嘘を見抜いて突っ込んでもらいます、はい、騙されずに1つの嘘見抜くことができるのか、はい、はい、という内容でございますが、うんうん、今日はテーマは決まっていますか。はい、うん、実は意外な漫画アニメのキャラクター、うん、こいつとこいつタメですねん。お年齢ね、うん、年同い年、うん、の話を3つ。ああ分からんな多分確かにそれは、うん、なるほど3つの話、はい、組み合わせがあるってこと。3つ組み合わせがある、うん、なるほど。はい、はい、じゃあいきます。はい、はい、じゃあ1つ目の紹介をお願いします。はい、1つ目は子供時代のドラゴンボール、うん、孫悟空。孫悟空ね、初登場時の悟空の年齢と、ほう、サザエさんのカツオくん。いや俺ちょうど僕今ドラゴンボール読んでるんですよ。あ、そうですか。あの iPad を買ったって言ったじゃないですか、はい、で漫画撮ろうと思ってドラゴンボール今読んでんねんけど、うんうん、はい、何歳だったかな、12、3、5まで行ってたかな、なんかそれぐらいだと思うねんな。15はもうあの天下一舞踏会でブルマがびっくりしてるぐらい大きくなってる悟空がその年。それでか。女それより若いってことやろ。ブルマの方が年上ですよね、うんうん、でしたよね。だから天下一舞それやったら2回目3年修行してるね、うん、その前だから12歳か登場時は。えでカツオ何年やあれ。5年生か6年生か。6年生やったら12歳、はい、ですもんね。うん、まあまあいっか、とりあえずじゃあここはね、はい、はい、じゃあ2つ目、うん、ジョジョの奇妙な冒険、うん、ジョジョの奇妙な冒険の空条丈太郎、はい、うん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 、と、うん、ワンピース、おチョッパー。チョッパーの年齢、これは河野さんワンピース好きってねおっしゃってるんで。そうですね、チョッパーの年齢なんかちょっとわからんぞ、ま、え知らんねや、うん、年齢なんか出てきてたっけ。なんかあの間でね、はい、SBS という漫画の中のコーナーがあるんですけど、はいはいはい、そこでこう読者からの質問とかに答えてて、うん、誕生日とか結構出てきてんねんけど、はい、年齢何歳やったかな。空条丈太郎、ジョジョもちゃんと読んでないねんけど、空条丈太郎ってあの学ラン着てるやつ。そう、帽子かぶった高校生か。あれじゃあそう、チョッパーそんな大きいんかな。でもこう擬人化といいますか、大きくなった時、うん、まあね、まあまあの大人に見えますもんね、青年に。10代後半ぐらい、やったら高校生か。よし、じゃあ3組目いきましょう。漫画、うん、デスノート、うん、主人公、うん、八神ライト、はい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 、と、うん、漫画、うん、北斗の拳、うん、ケンシロウ。ヤガミライトも高校生やんなあれ。いつの段階にされます。漫画の中で大学行ったりしましたね。行ったな。初登場時です。最初高校生ですね。高3かな。そうや高3で大学行ってエルと出会うもんな。ケンシロウって若いんですよね。そうなんや。確かちょっとマジでわからんなちなみに、サザエさんって24歳とかでしたよね。なもんですかね。はい、でマスオさんが多分20代後半、うんうんうん、30超えてないんですよ。アナゴさんとかも。あ、そうなんや。確かだからもう長年やってるからなずっとやってるだけで年齢変わってないもんな。でこういうので意外なんがね、うん、あのアナゴさんの方が上やって思ってる人もいるんですけど、マスオさんの方が年上やったりね。そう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 。へえ。
さあ一つ目がドラゴンボール孫悟空とサザエさんのカツオ、うん、で二つ目がジョジョの奇妙な冒険空城城太郎とワンピースのチョッパー、うん、で三つ目が漫画デスノートの八神ライトと北斗の拳のケンシロウ、うん、オッケー決まりました。決まりました。突っ込めますか。はい、いけますか。決まりました。はい、うん、では河野さん、どの話が、どの組み合わせが嘘だと思いますか。嘘やと思うのは空城城太郎とチョッパーや。空城城太郎は高校生やろ。チョッパーはなもっと小さいはずや。ちょっと高校生というにはちょっと大きすぎるな。もっと可愛いキャラクターやから。ほんでチョッパーはな、生まれた時からも鼻が青いことでずっといじめられとったんや。で、いじめられてて、いじめられてて、逃げて、かくまわられるんや、そこにな。ってことは、そこまでそんな時間は経ってないはず。高校生の年齢まで耐えれてないはずやから、そこの年の差があるので、空城城太郎とチョッパーは同い年じゃないです。ですね、うん、そうやね。ということで、二つ目ですね、空城城太郎とチョッパーの組み合わせは嘘、うん、というのを選ばれましたが、はい、さあ野村さんがおっしゃったこの二つ目の組み合わせ、わからんけど、うん、これは本当ですか嘘ですか。本当です。ほんまな、そうなん。空城城太郎は、客中17歳で、うん、初登場時ですね、うん、でチョッパーは逆に初登場時15歳で出てきてるそうで、うん、お話が進んでいく中で、今17歳なるほど、そういうことかになってるそうです。へー、はい、なので被ってる時期があるんですね。だから17というところで、うんうんうん、同い年だそうです。なる、そうか、今そういうことかや。いやでも、うん、今調べてもチョッパーって17歳ってで、うん、ほとんど出ます。調べた 2年後になってるのでね今は、うん、だから今17歳、ね、基本17というデータになるんですね、うん、でもっとちっちゃいって言ってたけども、うん、初登場時の時点で15歳らしいです。引っ掛けやな。えは言ってた、その2年後ですよみたいな。チョッパー、いや2年後っていうか、そのワンピースをそもそも俺も聞いてる人もそんな知らんし基本なんか全部さ初登場時で言ってたやん、悟空とかさ。いや俺チョッパー初登場時って言ってないやん。言ってなかったです。いや 何人か初登場時で考えたらやっぱ初登場時かなっていう注釈を入れてるってことは、チョッパーは初登場時じゃないやん。引っ掛けか。いや引っ掛けじゃない。何に引っ掛かったんですか。これは騙されたわ。そういうところもか。はい、じゃあ分からん、ほんまに分からんかった。でも正解聞きます。正解というか、あ、うん、じゃああと2つ、どっちが、あと孫悟空とカツオくんペア、もしくは八神ライトとケンシロウペア、うん、同い年なおな。いや悟空とカツオくんはな、うん、仲良くなりそうやもん、同じクラスおったら。どういうどういう判断。小6としたらね、どっちもが、うん、ちょっとちゃうの。やっぱその見た目で差がありそうなのは、うんうん、八神ライトと、うん、ケンシロウかな。こちら、うん、本当です。え、おないの。どちらも18歳。そう、ケンシロウ若いんですよね。ケンシロウが若いな。あれ18な。うん、うん、え、ちなみに、孫悟空初登場時は12歳です、ね、12歳か。でカツオ君小学校5年生、11歳。5年生だったんだ。なるほど。11歳なのは、セル編に入ってからの孫悟飯息子。ほう、へえ。一番見てる、あの子供時代の孫悟飯、スーパーサイヤ人になって、おぶち切れとかな、この狩猟を受けて、あれが11歳ですね。あの時の孫悟飯はサザエさんのカツオとドラえもんののび太と同い年です、うん、小学校5年生。小学校5年生なんですね、カツオくんものび太くんも。だそうです。へえ。同じ学校やったら大変やねこれ、うん、別の学校やからよかったよな。そうそう、ほんとそう。学校が違ったもんな、ね、学校一緒やったらこれすごいな。同いなんやねえ、うん、面白い。ちょ面白い、面白いですねこれ。普通に感想言ってますけど、うん、見破れなかったですね。むずい、ちょっとあかんわ。久々のこのコーナー、うーん、ぷねえ。
まあ引っ掛けやからな今日は。しかも俺も引っ掛け食らってるからな。今日このコーナー久しぶりにあるっていう引っ掛けを食らってるから。完全に気抜いてたから。伊藤 D からの2部のオープニング始まって台本見た時に、あがんと思って。よう間に合ったなこれ。よく間に合ったよこれ。ということで、はい、うん、はい、もう皆さん分かっていただいたと思いますが、はい、このコーナーは野村さんの嘘を見抜かないと嘘が大活躍するコーナーでございます。はい、うん、皆さんは、いや、ほんまかいな、それというようなね、うん、軽いお気持ちでお楽しみいただければと思います。はい、次回はどんな嘘が飛び出すんでしょうか。以上、野村の嘘を見抜かないとのコーナーでした。プリマダンナの今夜も突然ないの KBS 京都からお送りしています。ラジオドラマナイト。はい、ラジオドラマナイトです。このコーナーでは毎回リスナーさんからテーマをいただきまして、うん、そのテーマに沿ったお話を僕の村が書いてきます。はい、それを僕と河野とウェポンさんの3人で、うん、披露するというコーナーです。はい、はい、うん、今日のお題は、うん、たぬき鍋さんからいただきました、はい、朝まで鍋テレビです、うん、はい、はい、朝まで生テレビというね番組ありますけども、うんうん、まあ、この冬のシーズンですから鍋になってるというね、そこが。そうですね、そういうことなの。たぬき鍋さんだから鍋テレビなのかなとも思ったんですけどね。あ、そうなんす。どっちやろ。え、朝まで生テレビってあんの。え、朝まで生テレビあるよ。え知らんの。知らんと今日書いてきたのこれ。あ、そういうことない。あ、もじってんねや。あ、はぁ、これはちょっと危ないぞ。どんな風になってるのか。いや、朝まで生テレビ、あ、知らない。そういうことか。いや、なんかどういうお料理番組とか、なんかそう、あ、それイメージして。違う違う違う。田原さん、田原さん知らないってことですね、じゃあ野村さんは。うん、ちょ、行きましょう。なるほど、どうなってるんでしょうね。そうか、大丈夫。まあ行ってみましょうか。はい、はい、それでは参りましょう。朝まで鍋テレビのラジオドラマスタートです。さ、いよいよ本格的に鍋の季節がやってきましたが、今日はね、鍋におけるお餅の存在について、やはりこう入れた時点で他の具材にこうひっついたりとか、まあ、溶け出して出汁の味が変わることが懸念されてるわけなんですけども、これ皆さんどうなんでしょう。やはり韓国の介入で変わったところはあると思います。トッポギやトックのような餅ですと、そのあたりは軽減されてるんですね。ですからあまりシビアにならなくていいんではないかと。なるほどね。このあたり男性として河野さんなんかどうお考えなんですか。いや、私はね、やはり食べ応えだと思うんですよ。餅が一つ入ってるだけで食べた気になる。そして出汁を吸った時の餅の甘みと出汁の旨みを合わさった時、これは買い難いものがあると思いますよ。なるほどね。そこはまあ手を取り合っていいと。いや、それはね、私も実際に韓国に飛んで現場の声を聞いたんだけど、もう向こうの人もお餅好きでしたね。上原さん、あなたどう思うの。はい、食べ応えで選ぶのは違うと思います。あくまで隣接する具材に比べ食感の違いや味を楽しむべきもので、締めの雑炊や麺に重きを置くべきかと思います。いやいやいや、そうやって川残用しないで、先に食べられるものがあるんだから食べたらいいんだよ。河野さん、一回落ち着こうね。いや、上原さん、あなた締めが大事っておっしゃった、それね、私もわかるんですよ。でもそこまで計算に入れて食べるのが難しいって、これ声もある。あなたこれどう思うの。はい、お鍋全体のことを考えないと結局はバランスが取れなくなりますから、家でされるときはもちろん、具材を買う段階からやはり食べれる量を買う、これが大事だと思います。どうしても大人数で共にする楽しさから、つい浮かれて買いすぎる、入れすぎてしまう、結果土鍋に入りきらない待機具材が溢れてしまうわけですよ。流行語にもね、なりましたね。いや、そんなのはね、また次の日の鍋に回せばいいんだよ。何言ってんだよあんた。いや、河野さん、一回落ち着こう。次の日も鍋とは限らないじゃないですか。冬なんだから毎日鍋でいいんだよ。いや、それはね、あなたの主観でしょ。今そこじゃないんだよ。冬不快だ。いや、冬不快だってね、あなたそもそもがお餅の話をね、今。お餅でも何でも入れればいいだろ。何でもってあなたも。バカにしてんのか。いや、バカにはしてない。バカにはしてないんだよね。あなた餅を入れるのかどうかって今話。だから言ってるじゃないか。入れればいいんだよ。入れればいいってあなた。お餅知ってますか。知ってるに決まってるだろ。何言ってんだ。こんな程度の低い連中と私はつけないよ。
とりあえずね、CM を挟みまして、マロニーを早めに入れんなバカの発言で今騒がしてるあの人の登場です。絶対知ってるやろ。おうてました。絶対に知ってるやん。音鳴った瞬間に知ってるやん思ったわみんな多分。本当にもう笑いをこらえるのが。知ってるやん。田原総一郎さんのんでモノマネも。いや違う。いや絶対そうやん。上手でしたね。完璧でしたね。歯抜けです。ただの歯抜けです。ただの歯抜けな今の。田原総一郎さんモノマネしてたやん。知ってたよねこれは完全に。完全にね。うん。おうてたやん。お出たよ、はい、音完璧やったわ、うん、お鍋の言うたらこう議論をね議論されてるわけですね。はい、おね、この最後のさ僕の一応台本にはね注釈でね、はい、河野役に入って熱が入るあまり本当にスタジオ出ると書いてたんですが、うん、なんで出なかったんですか。出なあかんかったん俺、うん、なあやっぱうーん、なんかその辺も読んでほしいよな、うん、台本っていや読んだよ読んだけどこれほんまに俺最初から出たかなあかんかったこれは。うん、うん、みんなそう思ってた。いやおかしいやろ、どういう風に出てくんかなと思って、ね、うん、いやほんで最後のさあの音の後の音あとなんて言ってたの村バンテリン。ちょっといらんで CM なあ、すぐバンテリンの CM 流れるイメージあるけどね。夜中やもんな、結構遅めやからあれ。そうなんですよ、 やってるイメージあるけど。ということで野村さんめちゃめちゃ詳しかったということで、うん、そうやね、はい、うん、熱い議論がね、はい、されました。ということで今日はたぬき鍋さんからいただきましたお題、朝まで鍋テレビのラジオドラマナイトでした。はい、はい、ということで、うん、来週のお題を、はい、決めましょう。来週はねもう12月23日クリスマスイブイブですから、まあ、それにまつわることがちょっと多かったので、はい、まずラジオネーム次男さんからいただきましたお題、真冬の空から降ってきたもの、うん、真冬の空から降ってきたもの、はい、続きましてラジオネームトワイライトムーンさん、吹雪の夜のミステリー、うん、吹雪の夜のミステリー。ラジオネーム森山宿さん、男同士で過ごすクリスマスイブ、うん、男同士で過ごすクリスマスイブ、はい、そしてラジオネームももくり3年だ Z さん、トナカイがサンタに物申す、トナカイがサンタに物申す、うん、以上4つ、はい、うん、決めました。さあどれにしましょう。トナカイがサンタに物申す。なるほど、まあ、毎年一緒にプレゼントを配っている中ですが、はい、どういう思いがあるのか、うん、サンタに物申すことがあるんでしょうね、はい、こちらをじゃあお題にしましょう。はい、はい、お願いいたします、うん、来週のラジオドラマも楽しみにしていてください、はい、リスナーの皆さんからはラジオドラマにしてほしいこういったお題を募集しております、うん、メールアドレスは旦那アットマーク kbs.kyoto danna アットマーク kbs.kyoto、 ファックスの方は 075-431-2300 075-431-2300 までお願いします。はい、そしてラジオドラマナイトコーナー終わりには過去のラジオドラマの再放送をお送りしています、うん、今日お聞きいただくのは7月9日に放送分でした、ラストオーダーは突然に、うん、こちらでございます、はい、7月のタイプなんですね先週も言ってたね。そうなんです、うん、7月じゃなく7と読むタイプ、なんか1月とかね勘違いされたらあれかなと思って。やっぱ声だけでね、プロやな。中地さんとかもずっとあれで元旦って言った元日ねって言われる元旦は午前中だけ。そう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 ですね、うん、はい、ということで7月9日放送分ラストオーダーは突然にのラジオドラマ再放送スタートです。マネージャーさんパリッとして、パリッとして。ついにお前も年貢の納め時か。こういう時本当に言うんだな、年貢の納め時って。お前の無駄口に付き合ってる暇はない。仏のありか、話す気になったか。はあ、運び屋のルールその1、依頼人の秘密は絶対。ルールその2、豚とは喋っちゃいけない。そうか、残念だ。最後に何か、最後に何か言い残すことはってやつか。それなら、いや、最後に何か食いたいものはあるか。
さすが噂に名高い殺し屋ブランチ。名前の通り飯食わせてくれるのかい。でもブランチにしちゃ時間が遅いな。私は厳格なクリスチャンでね、罪深いお前に人生のラストオーダーだ。好きなものを言え。さんざっぱら人を殺めておいて罪深いだ。そうだな、母ちゃんの鍋焼きうどんが食いたい。鍋焼きうどん。俺は日本とのハーフなんだ。母さんの手料理でよく風邪をひいた時に作ってくれた。 うどんってなんだ。ジャパニーズヌードルだよ。そこに野菜かなんかを入れて煮込んで食べる日本の冬の風物詩だよ。そうなのか。このイギリスの飯よかよっぽどうまいよ。何を言う、イギリスの料理だって。ああそんなことより、どうなんだよ鍋焼きうどん食わしてくれんのか。それは厳格なクリスチャンは最後に罪深い俺に施しをおぼし飯になるんだよな。さすがイエス様だ。少し時間をくれ。あもしもし、うちの組織に日本食に詳しい奴はいるか。うまくいった。殺し屋ブランチ、その名の通りターゲットにはラストオーダーを取らせて殺す。噂には聞いてたから助かったぜ。さーてもう一暴れすっか。え、終わり。え、でもエンドロール流れてるよ。いや話落ちてなくない？だよね。これ本当に全米が泣いたの？チラシにはそう書いてあったよ。いやどこで？わかんないよ。てか声が大きい。だっておかしいじゃない。なんでイギリスの映画で鍋焼きうどん？いやだから日本とのハーフで。あの運び屋役の人絶対に中国の人だよ。そこはいいじゃん別に。よくないわよ、いつも気になんのよ、あのハリウッド映画に出てくる日本人の感じ。どこに噛みついてんだよ。ねえもう出ようよ。ダメよダメ。なんで？最後に何か出るかもしれないじゃない。いやこの映画はないんじゃない。わかんないでしょ。ほらもうブランドのロゴが出て一生協力のところだからもうすぐ。この映画をマービン・ストラウス・ジュニア監督に捧ぐ。いや誰だよ。声大きいって。なんでアメリカ人はすぐ知らないやつにやすやすと映画を捧げんの。これイギリスだって。もうどっちでもいいわよ。ほら行こうよ、もうお腹空いちゃった。ちょっと、あーすいません二人行けますか。はいどうぞ、ご新規2名様です。空いててよかったね。よくないわよ、ほんと腹立ったわ。まあまあ、あれはあれである意味面白かったじゃん。釈然としないのよね。すいません注文いいですか。はい、ラストオーダーですがよろしかったですか。入るとき言えよ。嫁の名は、ということで、はい、嫁の名はのコーナーです、うん、はい、女の子というのは場面場面でいろんな一面を持っている生き物です、うん、このコーナーでは河野さんのお嫁さんのある一面を紹介していただきます、はい、今日はですね、はい、もうズバッといきます。お今日の嫁の名はオンチちゃんです、うん、はい、あそうなん、オンチなんだ。めちゃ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 っていうか、うん、まあ、声がな、あの、まあまあ、なんていうか高くて、うん、あそういうことか。え、あほんまに歌があかんってことなの。そうそうそう、あそういうこと。え何やと思った。いやおうどんとかオンチのやつなのかな。え違う違うよ、オンチのおうどんじゃないよ、関係ないよ全然。オンチ冷蔵違う、なんで俺それであだ名つけんの。うどんばっか食べてるってこと。嫁さんはオンチちゃん、歌が下手やねん、うん、まあ、声が高いのかなんかね、ちょっと柔らかい声というか、まあアニメ声まではいかんけど、はい、それそういう声をしてるんですよ、声質がね。なんか骨格変やもんな。どんな悪口それなあ、骨格否定すんなよ。なんか嫌ですね、すごい角度から。いや可愛らしい顔してるんですよ。そう、可愛いことでしょうね。うん、なんかね、だからほんで多分声量もあんまないんですよ。あパワーがないから、うんうんうん、歌聞いててももうふにゃふにゃやね。何歌われるんですか。アイドル好きやから。あ、そこでもね言ったけど、ももクロとか、まあ、AKB モームス歌うねんけど、ちょっとパワーのいる曲とかももう全然パワーないから、うーん、そのリアクションにやっぱ最初困ったよな。あそうですか。女の子ってある程度うまくない、うん、歌。
いやそんなことない。細木さんはバハンはある程度上手いイメージあるけど、もうだってカラオケ喫茶とかから漏れ聞こえる歌声だけでも、外してんの聞いたことないもんな。俺よく行くスナックじいちゃんばあちゃんばっかやね、もうママさんが70過ぎやから、そう飲んでるともっちゃまちゃな昭和会話でうわーなんねんけど、みんなやっぱめっちゃ上手い。上手い慣れてるんかな。なんなのな、カラオケが出だした世代とかなんかな、みんな行ってたんかな。いやなんかあるやん、ボーリングうまい世代とかもあるやんか。はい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 、なんやろ分からんけど、でも例えば女の子がさ、下手やった時のこっちのリアクションめっちゃむずいんすよね。ちなみにいつぐらいにそれは判明したんですか。それはね、初デート、2回目ぐらいのデートかな、2回目ぐらいのデートでカラオケ行って、歌って、まあ俺が先多分歌って、はい、別に俺もうまい方じゃないけど普通に歌って、奥さんが歌って、おーいみたいな。なんてそのね、あうまいやんとも絶対言われへんし、それもうわか、でも本人もな、どこまで聞いてるか分からんけど、はい、そう。で、だから、おーみたいな、あ、いいやん、かわいいな、みたいにしたわ。だから、何ちょっと待って、なんか来た、伊藤 D から。はいはい。何とか言ってお嫁さん、今日お仕事ですか、歌ってもらいますか、電話かけますか。電話、いや、多分仕事を、ちゃうかな。聞いたら伊藤さん今日は強気ですね。今日仕事じゃないかな。でもちょっと一回かけるけど。ええー。全然。いや本当に。ピアノの上。ピアノの上置いてない。こいつね。はい、前ね。何何。あれ見ます。ちょっと待って。ピアノの上。はい、あのこのスタジオにピアノがあるんですよね。今関係ないやろそれも。ここ書いてるでしょ。なんて書いてあります。ピアノは楽器です。カバンや物置かないでくださいって書いてるのに、あと充電器はここに挿してね。ピアノのね。上にね、カバンとね、携帯置いてたんですよ。やめて、それに関してちゃんと謝ったし、怒られたから。ていうか、普通に調律がね、来るんですよね。めっちゃ音はな、音響さんが初めて小室さん、ここに物置かないでください。怒られた。怒られたんです。普通だってあんなん書いてなくてもピアノの上に置かないでしょ、ね。まあ、100円楽器やってるやってない抜きにして、100円だって椅子の、ピアノの椅子の上ならまだしも、そうな、いや、そのピアノの上に置いてあるから、他に置くとこいっぱいあるし、今関係ないから。ちょっと奥さんに一回電話するけど、わ、多分仕事今日何時までやったかな。もう終わってんじゃん。いやいや、9時ぐらいも仕事の時もあるから。8時過ぎてんで。うん、でもあのうちも旦那さんがすごい音痴で、すごい有名な曲も、あ、新曲出したんかなって思うんですよ、そのアーティストの人が。もしもし。お、出た出た、もしもし。はい、ちょっといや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 、わかった、何何、ちょっと1曲歌って。いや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 、絶対嫌。絶対嫌。こんばんは。こんばんは。こんばんは。あ、こんばんは。あ、ウェポンさんもね、一緒に、野村も一緒にいます。あゆちゃん。あ、こんばんは。こんばんは。聞こえる？聞こえる。なんでサメ口やねん。いいじゃないですか。俺が言うと保ったんじゃ、うん。あゆちゃん、ごめんな。今、ラジオでさ、はい。あゆちゃんのこと紹介するってコーナーがあって、うん、はい。で、河野が、はい、うちの嫁が音痴でね、そんな言い方してない。で、俺は、そんなはずないって言うてんけど、うん、ほな聞いてくれよ言うて。言うてない、言うてないから。いや、俺が言うたんじゃない、伊藤 D が提案してきたんや。え、いや、いや、絶対嫌です。そうですよね、なかなかね。生放送でね。なんか、わかりやすい曲とかっていいんちゃう、別にその、童謡みたいな。みんなで歌ってちょっとずつ抜けていきます。桃太郎とかな。桃太郎さん、桃太郎さんとかな。うん。腰につけたきび団子とかは。うん。行くで。せーの。え、一人で？うん。せーの。桃太郎さん、桃太郎さん。お腰につけたきび団子。一つ私にくださいな。ああ、今のでも、まあまあまあ、かわいらしい感じだね。全然音痴ちゃうやん。本当に話しちゃうやん。うん。でも子供みたいな声やったやろ。なんか、いや、そんなことない。いや、ねえ、ちゃんと音出たやん。自慢じゃないですか。のろけかいな、お前。やめてや、俺。面白いね、なんか音痴って聞いてたから。この曲は簡単やからかな。いや、よかったよ、別に。かわいい。今のよかったですか。よかったよかった、ほんまにほんまに100点。うん、うん、めっ
ちゃ音痴って言われますけど。そう、言われるんで。何？言われるんですか、うん、やっぱ周りの方にも。めっちゃ言われますよ。気まずそうに。気まずそう。例えば何を歌っててそんな言われるの？何を？うん、カラオケとか行ってる時とかですかね。そうやね。あゆちゃんの自分の中で18番というか。好きな曲。ももクロとかやな。AKB、モムス。あゆちゃん、ちょっと一節だけ歌ってくれんかな。ほんま、サビのちょこっとでいいからさ。なんかアイドルの。うん、好きなやつ。何が知ってるやつ何やろみんなが。こうの分かってるやろなんか出したってや。あ、ほんなら別に AKB の会いたかったとか。あ、いいですね。ああ、いいですね。せーの。サビですか？サビで。サビお願いします、うん。サビどこでしたっけ？会いたかった、会いたかったね。そうですね。うん。どうぞ。会いたかった、会いたかった、会いたかった、イエス。会いたかった、会いたかった、会いたかった、イエス。君に。恥ずかしいわ、俺なんか。すごい。かわいい。ちょっと恥ずかしい。ねえ、ごめん。俺めちゃめちゃ恥ずかしい。すごい恥ずかしかったけど、なんか。いや、俺、こんな子とカラオケ行っためっちゃ可愛いって、ね、ほんま？ほんま？あ、俺がちょっと思いすぎてただけかな。お前なんやねん。ちょ、めっちゃ恥ずかしいわ、ごめん。なんでそんなん言うたんねん。あやあちゃん、全然気にせんでええで、うん。いや、そうやった。今歌えてたな。うん。歌えてた、歌えてた。歌えてた、歌えてた。はぁ、はずい。ティッシュで汗拭いてます、河野さん。なんか、奥さんの歌声を電波に乗っけてると思ったらすごい恥ずかしくなってきたわ。大丈夫、大丈夫。全然大丈夫。よかった、じゃあありがとう、ごめんな。あ、大丈夫です。うん。突然ありがとう、はい。お仕事終わり？あ、今帰ってきました。あ、もう家で。お帰りなさい。なんか一人でエッチなことしてた。何間違ってたごめんな。間違ってたごめんな。してるわけない。一人でエッチなことしてた。何間違ってたごめんな。間違ってたごめん。間違ってます。ライフ行ってました。ライフ行ってたな、ね。スーパーに買い物行ってました。そうか。じゃあ、ありがとう。沸騰野菜こう出た。あれ、ちょっと聞くな、そんなこと。沸騰野菜。ありがとうね、はい、切ります。おナスとかズッキーニ。おナスとかズッキーニ。お前何言ってんねん。お前何言ってんの人の嫁に。めちゃめちゃ下手やったな。おい、最低ですね。おい、最低ですね。うわ、下手やった。いやいや、待ってください。ダッセー、みんな最高ですよ。笑ってるんだから。めちゃめちゃほら、あのやろ、ほら言うたやろ、あゆみさん。会いたかった、会いたかった、あゆみさんはすごく可愛かったです。ノーやイエスや、あれ可愛かった。弱いやろ、なんかパンチがふわふわやろ。下手やわ。そんなん言ってもみんな心掴まれてます。すごい可愛い歌声でした。やめろ、電話つながってる時はいい言うて、切れた瞬間に下手って言うのやめろ。陰口やで、これは。お前うまいと信じてこれから歌い続けるぞ、これ。本人に言ってあげるよ、それやったら。本当にあゆみさん可愛かったです。よく頑張ってくださいました。可愛かったですよね。うん、可愛かった。ほら、はい、メイビーメイビー好きなのかもしれない。 AKB の歌やろそれ。歌ってないですよ。歌ってない。誰ですかそれ。歌ってなかったよ、それは。はい、ということで、はい、まあ、一応改めて今日の嫁の名は何でしたかね。おんちちゃんです。はい、次週も楽しみにしていてください、はい、あゆみさんありがとうございました。以上、嫁の名はのコーナーでした。プリマダンナの今夜も嫁がないと。 KBS 京都からお送りしています、まるまる大陸。あれ、さあ次のコーナーが始まっています。はい、はい、はい、ここからはですね、野村さんが毎回ある職業のプロになりきっていただきます、〇〇大陸のコーナーです、うん、はい、私と河野さんはある番組を作ろうと模索する制作スタッフの立場で、うん、そのなりきっている〇〇のプロ、野村翔平さんにインタビューをしていきます、はい、生放送中にドキュメンタリー番組を一本作ってしまおうというコーナーです、うん、はい、さあそれでは行きましょうかね。今日はどんなプロが来るのでしょうか。スタート。今日のゲストは冬のプロ、野村翔平。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。冬のプロ。はい。冬のプロでやらせてもらってます。冬にプロなんかあるんですか。というのもですね、はい、僕今
あの前鶴に住んでるんですけれども、あ寒いですね、ものすごいんですよ、やっぱ冬場ってもう雪も積もりますし、でやっぱりこう、まあ、お子さんなんかはね風の子みたいな言いますけど、はい、やっぱり今の子ってテレビゲームとか、うん、まあ、家で遊べる時代なのでどうしてもこもりがちなんで、うん、まあ、例えばお子さんなんかにはもちろん外で遊んでほしいっていう、まあ、冬の遊び方を提案したりですとか、まあ、お年寄りの方もですね、やっぱりこうどちらかといえばこう運動が減ってきてる中、うん、まあ、夏、まあ、春夏秋冬、まあ、四季の中で動きやすい季節はちょっと出れても、やっぱり冬ってどうしても、こもりがちになってしまうので、まあ、そういうところで、まあ、あの体を動かしませんかっていう提案をさせてもらったりですとか、僕自身はもともと山登りが趣味で、はいはい、うん、まあ、あの普段普通の会社にやってるんですけれども、あの雪山も、登山何度もしてきまして、うん、やっぱりこうやっぱ冬にしか触れられないものだったり景色っていうのはあるので、それを今こう NPO の方で、まあそういう冬のいろいろ楽しさ、遊び方、いろんなものを伝えさせていただくっていうのを、まあ、あのさせていただいてる次第でして、まあ、冬を楽しむにはどういうことをすればいいかということを、まあ、熟知されてる方ということですね、はい、お願いします。やっぱ元気なんですね。そうですね、もともとはもう夏のプロやったんで。ええ、もともと夏のプロ、はい、夏のプロもともとやめはって、今もう完全に断ち切りました。もう二度と戻るかっていう、はい、そうですね、夏は来ますし ね毎年ね、で夏のプロってことはもともとそういう言うてるのに、海で遊んだりとかそういうことも、ね、あの夏のプロとしては、まあ、もちろんそうですね、うん、海とか山とか、まあ、アウトドアを中心に、まあ、こういうことできますよっていうのをまた別の NPO に入らせていただいて、まあ、あの語り部として、いろいろ語り部、はい、あお話をしに行くんですね、はい、お子さんとか、はい、まあ、一緒にそういうキャンプですとかを通して、まあ、いろいろこうお子さんでしたら、まあ、遠足の延長みたいなことをね、プランとして立てさせていただいたりとか、まあ、いろいろさせてもらってたんですけども、うん、その NPO の中でちょっと、まあ、あの男女間でこうちょっと揉め事あってで、まあ、あのでも、まあ、代表のなんか奥さんに僕がちょっとあのちょっかかけたみたいな、何してんねん何してんねんお前、ありまして、何してんねん、はい、言わんでええでそんなことも、はい、で、まあ、ちょっと抜けちゃいました、はい、で今はもう冬のプロで、はい、その理由が不純すぎるやろ、冬のプロになったことが。すみません、夏のプロは何でやってたんですか。うわ、もう12、3年は、はい、冬のプロは何年ぐらいですか。丸2年です、ね、またあ、ほんなら夏の方が長いんですね今んとこ。そうですね、まあもうだから10年とかはもうずっとちょこちょこあったりしてたんで。あったり、あ、その夏のプロやってた時にね、その NPO の、 あの代表の奥さんとそこいいっす、はい、そこ聞いてないんで、いや、じゃあ冬のことについて聞いていいですか。はい、どうぞ。じゃあその冬ね、まあ例えばですけど、今僕 KBS でねこうラジオやってて、はい、丸太町まで結構歩いたら距離あるんですよ、10分ぐらいですかね、はいはいはい、で寒いんですよね今、はい、でこの道中ちょっと寒いのは、まあ正直嫌な時もありますよ、寒すぎるなっていう日も、はい、これをその歩いてる時間楽しめたら、まあ、ここに来るのも楽しくなるし、こういうのを覚えてたらいいなと思うんで、なんかあれば。ケンケンパーっすね。大人っすよ、僕。はい。懐かしいですね、大人っすよ。ケンケンパー。駅から？駅からですね。駅から KBS までずっと、はい、ケンケンパーってね、はい、うん、足開くみたいなやつ、最後、はいはい。で、来るんすか。はい。いやいや、おっさんがそんなできますかね。いや、もちろんね、子供の時だったら、やっぱこう、道路にチョークでこう、丸書いて、うん、実際にこうね、はいはい、形作ったに合わせて、こう、両足広げたり閉じたりみたいなのあったと思うんですけど、うん、まあ、ではなくてですね、はい、もちろんそういうね、行動に変えたりっていうのも、なかなかね、大人になって難しいと思いますんで、うん、やっぱり例えば、本当に何気ない地面、うん、道路の、まあ、タイルだったり、はいはい、まあ、柄だったり、まあ、柄がなくてもいいんですけど、うん、ちょっと自分でこう想像したりとかね、なんかね、やっぱりこう体を動かすのはもちろん大事なんですけど、頭も使うっていうのはね、僕進めていきたい。まあ、オーダーホンの城だけ踏むみたいな。そうですね。まあ、子供の時やってて、大人になってもね、ちょっとやっぱこう、たまにね、こう気分が踊る時なんか、そんなことをふとしてしまう、そういうことあると思うんです。そういうことを、まあ、日常、例えば冬場でしたら、やっぱりこう体を動かすのが億劫だ、寒いからどうしても体をすくめてしまう、うん、そういうのを例えばこういう子供じみたと笑い飛ばしてしまうのは簡単なんで、ぜひ一度やって。僕なんかはもう今日もあの丸太町の駅から、はい、あの KBS までケンケンパで来ましたよ。なんか言われませんでした、道中なしゃめんって言われる。怒られてるやん、おい。じゃ多分やけど足踏んだんちゃいます、パーの時に。大丈夫ですか、パー
その開いた時に足踏んでるでしょ、それ。言われましたけど。怒られてますやん。怒られても。はい。怒られてもって。でもやっぱりそれも冬ですよね。違うやろ。それが冬のいいとこじゃないでしょ。どういうことなんでしょう。怒られるのも含め。うん、あとね、僕、冬で言うたら嫌なことがね、やっぱ朝起きるときなんですよ。ああ。布団の中から出るのが、ね、もう部屋も冷たいし、うん、はいはいはい。嫌で、まあ二度寝しちゃったりとか、うん、その、支度遅くなったりとか、はい。うん、そこの解決方法があればいいなって、やっぱ毎年思うんですよね。冬場ね、どうしてもガバッと起きないといけない。うん、でも起きれない。はい、で、無理からね、布団をパッとこう、剥いで、うん、まあ、子供の時だったら、はい、起きやん、高校行きやん、みたいなんで。お母さんとかにね。はい、布団をパッとめくられて。やられました。大人になってからもね、ぐっと起きないといけないから、自分で掛け布団をパッと外して、うん、よし、起きるぞってこう、一度体を冷やして、パッと起きるみたいな、される方いると思うんですけど、うん、あれ危険なんですよ。っていうのが、はあ、やっぱりそのお布団の中で、うん、温まってますよね、はあはあ、で急に閉じると血管の収縮で、はあはあ、まあひどい場合ですと、はい、心筋梗塞とか、まあ、そういったものにつながる。その温度差でですか。はい、はあ、もう気をつけていただきたいなっていう。どうしたらいいんですか。じゃあ急にテンションが。いや、その解決法を教えてほしいんですよ。そうですね。なんかお布団の中で体を動かしてから、はい、起きていただく。布団の中で動かす。はい、うん、グッパーとか簡単な動きでいいんですけど、はい、じゃないと本当に体に負担かかってしまいますので、これも高齢の方に特に呼びかけていきたいんですけども、はい、一応そういう NPO 法人でいろいろこうお年寄りの方に真面目な話やな。さっきまで元気なくなって温度差が、はい、まあ、大事なとこは大事ね。ちゃんとお伝えしないといけないんで。でも楽しんで起きる方法を知りたいんですよね、それ。もうでも脱いだら、一番早いですけどね。脱ぐ？下を。まず。あ、まず。え、はい、女性の方わかんないと思うんですけど、まず自分で、はい、もう、下着も、はい、パンツも、はい、パンツさんも、一緒に、ズボンさんと一緒に、はい、下ろしていただいて、はい、でその時点でまだ起きなくていいです。はは、お布団の入ったままでいいです、はい、一旦目覚めました、はい、出るの嫌だな、動きたくないな、これ分かります、はい、一旦脱いでください、はい、でそこから、お布団掛け布団を外してください、はい、でここでもまだ起きなくていいです、はい、で頭だけゆっくりと、はい、そうですね、30度35度、はい、ゆっくりと上げてください、はい、なら、はい、自分のものが見えますよね。はい。脱いでますか。はいはい。男性はね。はい。笑っちゃうんですよ。え？わかります？笑っちゃう。下脱いでますよね。はいはい、で、朝、掛け布団バッと取ります。はい。はい、ゆっくりと首を上げて自分のものを見たときに、はい、やっぱこう、大人ですから、はい、ふとこう、何してるんだろうっていう、はは。やっぱちょっと笑っちゃうんですよね。はい。うん。で、そっからね、やっぱりもう一度履いていただいて。こいつ何言ってんの。え、はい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 、こっからほんま僕お話関係なくなっちゃうんですけど、僕とにかく焼きそばに目がなくて。ちょっと待ってください。いや、もう全然関係ないですよね。揚げ玉がね。いや、もうごまかせてないですよ、さっきの話。急に焼きそばの話いかれても。どうぞ。このさ、そろそろ。そうですね。そろそろ。ねえ。締めましょう。すごいな。偉い人の奥さん手出したり。何言ってんの、この人は。じゃ最後にお聞きしていいですか。はい。野村さん。はい。野村さん、あなたにとって冬とは何でしょうか。鍋。というわけでお送りしてきました「まるまる大陸」、皆さんいかがでしたでしょうか。毎週こういった形で野村さんにまるまるのプロになりきっていただきます。以上、またやめさせられるまるまる大陸のコーナーでした。はい、もしもし。あ、お疲れ様です。はい、あ、了解です。はい、いや、もうそろそろかなと思ってましたんで。はい、どこ行ってみましょう。あ、大丈夫です。はい、秋の方から声かかってるんで。プリマダンナの今夜も嫁がないと。 KBS 京都からお送りしています。オーナイトキナイトリナイト大喜利のコーナーです。
リスナーさんから大喜利に対する回答を募集し、そのリスナーさんの回答で河野さんと私が一番いい回答を選び、その勝負カードとプロの芸人野村さんの回答と対決するというコーナーです。野村さんの回答に勝つことができればステッカーをプレゼントいたします。今日のお題は電話で言わんといて何と言ったです。わらび餅がすごいから、お前食うなよ。本番が食べさせたんや。本番中ですよ。食べさせたん、野村が。食べてるやん野村も。ひどいなお前。時間押してるんですけど、すっごい粘りが、もうきなこがすごい、粘りときなこで、きなこがすごい。大丈夫です。はい、もう口の中からなくなりました。綺麗になりましたが、はい、はい、行きましょう。行きましょう。うん、ではですね、まずは勝負カードの前に候補になったカードから紹介していきます。はい。今日はね、いろんな種類の答えがありました。うんうん。だから、まあ、しょうもないことから大事なことまでね、皆さんの回答がきなこまみれ、はい、大丈夫です大丈夫ですなってますけれども、大事なこととか、はい、電話では伝わらんやろみたいな、なんかいろんなタイプの答えがあったので、はい、紹介していきましょう。まずはラジオネームシーシさんからいただいた答えです。はい。電話で言わんといて何と言った。お父さん、娘さんを僕にください。ダメですよね。電話ではちょっとね。うん、まあそう、いろんな事情があったらな、しょうがないのかもしれませんが、はい、まあ直接言うのがなんか普通な気はね、しますから。会ってみましょう。続きまして、ラジオネーム、コシアンルーレットさんの答えです。電話で言わんといて何と言った。俺今から彼女とホテル入んねん。言う必要ないしな。誰に言ってるんでしょうね。なあ。で、うん、隣で聞いてる彼女も恥ずかしいやろな。なんでこんなこと言うのっていうね。はい。続きまして、ラジオネーム、特上塩炭さんからいただきました。電話で言わんといて何と言った。昨日餃子食べたからニンニク臭くてごめんね。電話では匂い伝わらんからね。そうですよね。大丈夫ですよね。うん、電話で言う必要はないよな。そうそう、はい、これは。続きまして、ラジオネーム、ももくり3年だ Z さんからいただきました。電話で言わんといて何と言った。今、ジェンガしてるんやけど、次はどれを取ったらええかな。わからへん。見えへんしね。うん。うん。こんな、いちいちアドバイス聞く必要ないしね。はい、これはね。さあ、候補のラスト、ラジオネーム、異次元の豚バラさんからいただきました。電話で言わんといて何と言った。ビールにおつまみいかがすか。そんな電話で売りつけてくることはないですからね。そうですよね。なんかテレフォンショッピング的ななんか電話で売るやつもあるかもしれんけども、うん、ビールとおつまみはね、なかなかないですから。ちょっときなこがねこぼれちゃいました。はい、さあ、では候補のカードはここまでにしまして、はい、お互い勝負のカードを出したいと思います。はい、僕が今日選んだのはラジオネーム森山宿さんの答えです。電話で言わんといて何と言った。救急車呼んでくれ。ね。いやもう救急車に電話せよって、ね。そういうことです、そういうことです。話ですよね。その電話で言えるやんっていうね。なんで一個中継挟むねんっていう。してますよね。うん、直接お前電話できるやろっていう、ね。パニックだったんでしょうか、ね。これ面白い答えだと思います。はい、さあ、ウェポン。はい。うん。私が選んだのはラジオネームすりみさんの答えです。行きましょう。電話で言わんといて何と言った。ここはこうでそこはこう、わかった？わかるか。全然わかれへんな。何なんでしょうね。何、そう、ここ音だけではな。でそこはこう、うん。なんか機械かなんかいじってるのかもしれんけども。でしょうかね。電話では伝わりませんよね。はい。さあ、2つの勝負カードで揃いました。野村くん。はい。大丈夫でしょうか。はい。今まだペンが走ってる状態やけども、はい、何枚か書いてるね今日も。ペンの音が聞こえてまいりますね。うん。いい？はい。ほんまにええんか。書いてるやんまだ。いいですか、行きましょう。それでは今週の野村の答えです。電話で言わんといて何と言った。おー、もしもし、今日ご飯ないよ。もう帰ってきても何も置いてんの食べといてや。ほんでお母さん今病院やから帰り遅なるから、うん、だからお父さんにも言うといてや。うん、だからお母さん病院やから帰り遅なるって。ご飯ないよってお父さんにも言うとて、うん、うん。で、お母さんも長ないねんて。はい、ほなね。野村。いやな、それは。そんな最後にさらっと言われたわ。お母さん、ね、ってなって、もう切れてるし、多分、ブーってなってんねやろ。いや、なんかこっからドラマ始まりそうだね、なんか。えらい軽いお母さんやな。
なんか逆に明るいお母さんなんかな、うん、心配させまいとね、うん、あ強いお母さんやわ、うん、さあ残念ながらね、はい、今回は野村さんの勝利ということで、はい、うん、セカなしと、はい、ということです、はい、ちょっと次回頑張っていただきましょうか、うん、はい、次回のお題を発表しておきましょう、はい、次回のお題は本物のサンタさんが子供に見つかった時の、うん、苦し紛れの言い訳。なるほど、うん、まあ、サンタさんはね子供に見つかってはいけないということですから、はい、パッと目が合ってしまって起きて目が合ってしまった時に、まあ言うたらあの格好でしょ、ヒゲ、白ひげが生えてて赤い服着てておじいさん、明らかサンタさんプレゼント持っている、うん、じゃあどう言い訳するか、うまい言い訳じゃなくて苦し紛れ、そうね、サンタじゃないというふうな言い訳をね、うん、はい、どのようにするのか考えてください。はい、はい、皆さんどしどしご応募ください。以上オーナイトギナイトリナイトのコーナーでした。エロく聞こえてしまうフレーズ縛りしりとり。このコーナーは桜ホテルモザイク、桜ホテルレジェンドの提供でお送りします。はい、はい、うん、エロくないはずなのにエロく聞こえてしまうフレーズでしりとりをしていこうというコーナーです、うん、では今週僕からいきますので、頭文字を一文字ください。はい、うん、あかさたうちつてと、とと、はい、おお、トッポギぐらい大きい。今日のお鍋のねとかも出てきましたけど、お餅のねありましたし、ね、影響受けてますね、はい、あ、大きい、変な音出たね今いいみたいな、いいです、いいです、いいから始まるエロく聞こえてしまうフレーズです。あ、はい、お、はい、いい、いやらしいやつめ。残ってないですか？じゃあ、早い早い。お、目いけますか？目。メス猫。こ、こ、こ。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 はい。こすりすぎ、こすりすぎ。ギリギリ、はい、おはや、ギリギリ見えてますよ。どういう状況や。いや、まあ、いろいろ、まあまあね、ギリギリ見えてますよ、はい、ようですね。いいですね、なんか今日なんかテンポがいい感じでどんどん出てるな。テンポよくいかないと、そうやね、もう耐えられないところ、恥ずかしいんですよね、悩めば悩むほど、うんうん、で考えれば考えるほどなんか変な方向行ってよく分からなくなるんで自分でも、そうそう、そうなんですよ、うん、あ、来た、よよっちゃんぐらい毛長いやん。もついてるやん。もついてるから、もついてるから。どういうこと、よっちゃん、あのギターの野村でしょう、ぐらい毛長い、毛長いのはええやろ、毛やろ、毛その髪の毛じゃないかもしれんってこと。その辺はアルスさんに聞いてみましょう。なんでやねん、おい、はい、ということで、あれこれ聞ける、巻き込むな。お時間がやってまいりました、はい、あるけどな。桜ホテルモザイクは白川通り宝ヶ池バス停西側にあります。男はな、桜ホテルレジェンドは西王子今出川上がる一筋目東イル南側にあります。詳しくは桜ホテルレジェンド、桜ホテルモザイクのホームページをご覧ください。はい、ありません。以上、エロく聞こえてしまうフレーズ縛りしりとりのコーナーでした。ないんか。ワンステップビューティー、ん、ないものと、はい、ということでワンステップビューティー、あ、なに、ちょっとブーブークッション鳴らすやめてください。ちょっとみんな遊びすぎです。いや、スーって鳴ってたやろ。何スカジッペ。綺麗になりたい女の子、おしゃれになりたい男の子を応援するこのコーナーでは、ヘアスタジオアルスの方にお越しいただきまして、毎回トークテーマを決めて髪の毛やスタイルのあれこれをじっくりお伺いしていきます。はい、今日はアルスの山本さんと先週ご出演いただきましたカットモデルの愛さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。お願いします。すごいおしゃれな髪型になりましたね。愛ちゃん、また先週ちょっとグレッシュっぽいね、はい、お感じにこうしようかって言ってたら、服装がこう今日すごくシックな感じで、そうそうそう、こうパンツと上黒のニットで、うん、
また毛先のグレーがよく映える。そうなんですよ。これ綺麗に見えますね。パーマ。見えのちゃん綺麗の。綺麗綺麗です。パーマですか。パーマではない。ウェーブヘアになってますけど。巻いてあるんですか。そう巻いてる。ああ。すごく自然な。これまたストレートにしてやっぱ雰囲気変わるもんですか。うん、でもストレートも乾かしただけですごいまとまりいいもんね。へえ。アイちゃんの髪の毛がすごくいい毛、はい、選手も言ってましたよね、ツヤがあって綺麗な髪の毛、うん、すごいいい毛やから、うん、あの結構ね、あのブリーチどうしようとか言うてていいんけどね、あのやっぱりブリーチ入れた方が綺麗にグレー出るから、うんうんうん、ちょっと毛先の方はブリーチ強めに入れようかってやったんやけれども、はははでも全然、乾かしただけでもうシュッて馴染むし、うん、ストレートに短きりやったよね、ストレートに、長さはそんなに変わってない。いや、ほとんど変えてない。変えてないですよね、長さは。でも、こうやってちょっとだけ巻いた時に、巻いたっていうか、こう、はい、ウェブつけただけなんやけど、はい、軽く。あの、動きがすごく出やすいように、あの、ちょっとだけレイヤーっていうか、入れてるんで、それで、すごいこう、なんか、選手よりぐっと大人っぽく、はい、なりました。すごい。どっちかって言ったら、あの、言い方悪いけど、はい、こうチャラい髪の毛も色んねんけど、でも逆に落ち着いて見えるっていう。アイさんの雰囲気に合ってますね。うん、そう、恐れ度がすごく上がって、派手派手しくならない。そうですよね。確かに。色で言うたら、まあ、明るいっちゃ明るい色ですもんね、下の方は。毛先の方はね、うん、いやもうかなりめちゃめちゃ明るいですよね、うんうん、え、けど確かにそんな派手には見えない、落ち着いて見える、うん、逆にだからそのグレー系を入れてない時はブリーチで上がった時は、はい、ちょっとやんちゃやな自分っていう感じだもんね。はい、愛ちゃん的にはどうですか、うん、めっちゃ綺麗なグレー入ったんで、うんうん、しかもトリートメントサラサラになったんで嬉しいです。もともと髪質良かったけどさらに綺麗に、はい、自分の注文通りのイメージ通りになりましたか。はい、なりました。わ、さすが、すごいですね、うん。ありがとうございます。言葉聞いただけでええ年越せるわ。そうですよね。お客さんの注文通りに。で、あいつあれだっけ、20歳成人式があるってね、言ってましたもんね。じゃあもう言ったらこの髪型で言ったら出るっていうこと。で、ね、でも着物の時は、まあ、とこうまとめたりするんですか、ね、アップヘアするんですかね、まとめて、うん、アップするとまた雰囲気ガラッと変わるんですか、うん、変わるし、アップして例えばなんていうのかな、まとめてしまうと毛先を全部入れ込んでしまうと、はい、すごく前より分かるから、根元3分の1ぐらいは前より暗くなってる、そうですよね、前もちょっと茶色かったですよね、うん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 、だから逆にもっと落ち着いて見えるし、うん、で、よくこう毛先を遊ばすような感じの、はい、こう置物の頭とかすると、はい、毛先の部分がグレーっぽいから、はい、なんていうかな、その土台の色と、はい、まあ、違う色で、はい、はい、違う飾りをつけてるみたいに見えたり、なるほど、はい、はい、そのような感じのイメージにもなるんで、いろいろ遊べると思う。確かに、うん、そう、着物に合わせて髪型するとね、またちょっと変わってくるですもんね。でもあいちゃんめっちゃクールビューティーに見えるやろ、うんうん、はい、はい、うんうん、めっちゃ綺麗ね、えありがとうございます、うん、じゃあやっぱ自分でこう鏡で見た時、前までと印象変わりました。あ、もう全然変わりました。なんか落ち着いて見える感じ、うん、不思議ですね、色こんだけ明るいのに、うん、ね、前より落ち着いて見えるっていうのは、うん、だから形とその色と持ってる雰囲気、はいはいはい、うん、で、あのお化粧なんかでも全然違う印象に見えるから、はははは、うん、愛ちゃんの雰囲気でこの色、うん、この動き、うん、だから髪の毛巻くって言ってもさ、そのぐるぐるに巻くんじゃなくて、はい、本当に毛先なんかもこうピーンって跳ねてる程度や、うんうん、だから巻き大丈夫ですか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 、頑張る、ちょっとむせただけですあのちょっと動かすだけで、はい、すごくこう大人っぽい雰囲気見えたりとか、そうですよね、はい、じゃあちなみに彼氏とかいるんですか。はい、あ、いるんか、何なんその残念そうな顔。いや、じゃあね、あのやっぱ成人式でさ、うん、で地元の子とか久しぶり会うやんか、ね、残念やな、愛ちゃんの地元の子、ああ、そう、おらんかったらな、うん、あ、久しぶりに変わってこんな髪型になってたらね、いや分からへんで、そっから何かが始まるかも分からへん。いや彼氏おるから、いやいや、行ってみまやん、もしかしたら。そうなんです、気があるかも分からへん。一個の出会いっちゃ出会いですけども、そうですね。そっかそっか。世の中どこで何が起こるか分からへんしな。はい、あれ山本さん狙ってんすか。え、二
恥ずかしいな、なんかそんなん言われたら。成人式2回目の。いや、もうじき3回目になるさっちゃん、お前。まあでもね、地元の女の子の友達とかにも、ちょっと髪型を見せたくなりますよね、これは。みんなに見せたくなりますよね、変身した後ってね。うん、はい、ということで成人式もぜひ楽しんでくださいね。 ありがとうございます。はい、はい、いい年をお迎えくださいませ、うん、ということで、はい、今日のカットモデルの愛さんのカット後のお写真はこの後ホームページに掲載させていただきますので、うん、やめて、皆さんぜひチェックしてみてください、変なコーナーではカット、パーマ、カラー、トリートメントなど髪についてのご質問を受け付けております。疑問質問どしどしお送りください。そして、はい、来週はですね、うん、今年の総集編という形でコーナーをお送りしたいと思っておりますので、はい、今まで来られた方の、そうです、お、なるほど、ね、変化を振り返ってちょっとみんなで喋ろうかなという、あ、あ、これ愛ちゃん言ってたなとか、うん、そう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 、いや早いな、はい、もうまだ覚えてるでしょ来週やったら、はい、あ、南ちゃん言ってたなとか、どの子やどの子やねん、南ちゃん、ミスキャンの、そうそう、あ、ミスキャンのね、はい、めっちゃ気に入ってた子やんか、ちょっとやめてください、いや、このリアルちょっと俺リアルな感じになってます。今の知らんかった、違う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 結婚してますか、やめてください。う言うたら言うほどなんか、そうそうそう、ちょっとほんまに、うん、山本さんのトーンがおかしいやろ、今のは。まあ、今週の愛さんも含めまして、はい、はい、今年の総集編、楽しみにしておいてください。はい、ヘアスタジオアルスは、お池店、北山店と2店舗あります、うん。詳しくはネットからヘアスタジオアルスと入力して検索してください。はい、ということで、山本さん、そして愛さん、ありがとうございました。ありがとうございました。ポッキーゲームのフィニッシュはやっぱチューなんですか、チューしない、チューしたらダメ、チューしたらダメなんじゃないのあれって、お前が一番詳しいよ、詳しないよ、そんな何回もやってないよ、いや奥さんと仲いいからなんかそれキャッキャ言うてる中にもそんなあんのかなと、いや奥さんとはやったことないよ、奥さんとはない、何何、じゃあ誰とっていう話ですね、ないよないよないないないよ。さあエンディングでございます。まずはステッカーの当選者を発表します、はい、滋賀県ラジオネームシトロンさん、岡山県ラジオネームマイネームイズマイさん、そして最後は大津市のラジオネーム瀬田西崎トレンディーズさん、以上3名の方にステッカープレゼントします。おめでとうございます。おめでとうございます。さあ他にもですねメッセージもいただいておりますので読んでいきたいと思います、はい、宇治市のラジオネームパンテノールさん、プリマダンナの野村さん、コロンさん、素敵な上原さん、こんばんは。こんばんは優しいこんばんはですね、はい、そうです、河野さんの奥さんすごく可愛らしい人ですよね、奥さん自慢のコーナーでしたっけ、会いたかったは、オンチまではいかないですよ、うん、女の子は多少下手なくらいが可愛いと思いますと、うん、そんなことはないっすね、そんなことないって言うなよ何がなん、いやそのまんまやん、そんなことはないえ、オンチやったってこと、オンチではないよって言ってくれてんの、めちゃめちゃ下手やったやんちょっとそのさ、なんで電話で言わへんの、そうやったら、いやそう本人傷つくから、いやこう陰で言われてる方がさ、うん、だって 言ってくれないと自分がオンチってことに気づけへんや、うん、でしょ、オンチの人って分からないでしょそら、うん、ってことはあの子はあの子はあのままの歌声で生き続けるわけよこれから、うん、言ってあげないと、オンチやってこと、そう直接、まあ言うてんのずっと、俺は言ってあげてるよ、それが本当の優しさよ、いやそれがほんまの優しさってことはないやろいやこんな陰で言われてるよりはさ、陰で言って、うん、なんかネットとかのな、うん、人らがそのあゆちゃんのそういうさ、いろいろ SNS アカウントを突き止めて、うん、そっからやっぱこう、うん、匿名でなんか声集まった方が、うん、かわいそうやわかわいそうやそれやめてくださいよ、やめ、ほんまやめてよリスナーの方、はい、そういうの検索しないでね、はい、いけいけいけちゃうねかわいそうやろ、ワルノムラが出てる、いろんななメッセージとか来たら、はい、ワルノムが出てますね、やめてください、ラジオネーム茨城の正志さんからいただきました、コロンさんの奥さんあゆさんの歌うまいですやん、河野さん下手って言ったらダメですよ、お、うん、何聞いてたん、いやだから思ってた、だから俺がちょっとハードルをね、その大げさに言ってたんで、すごいのかなと思ってしまった部分ありましたよね、だからあれは別に、うん、別に下手じゃないよっていう、可愛かった、可愛いが勝った、うん、そうそうそうやったよね、
ちょっと僕もちょっと反省します。下手と言わないようにします。あんまり、ね、言い過ぎ注意で、うん、はい。ラジオネーム森山淑さん、コンさん、野村さん、ウェポンさん、こんばんは。河野さんの奥さんの歌めっちゃ可愛かったですよ。これめっちゃ来てるわ、うん、これはこれでなんか、うん、デビューさすか。何を言うてあの歌で何を言うてます。ファンがついてるから、うん、歌声に奥さんの、はい、なるほど、うん、歌を作らないとこんなんあるから、うんうん、奥さんに例えば歌ってもらったり、ね、そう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 、いやそういうとこもな、うん、需要があるってこと。俺は降りさせてもらうそうなった場合、うん、私もちょっと遠くから見る感じで。俺夫婦で二人でやんの、うん、曲作っていいんじゃないですか。奥さんに歌わして、はい、楽しそう。恥ずかしいな。いやまあでもこうやってちゃんとね、いろんな方は可愛いって言ってくれてますから、うん、リスナーさんも優しいし、ちょっとこれちゃんと奥さんに伝えておきます。そうです、うん、はい、いきなり電話して歌ってもらったからな、ね、うん、ありがたい本当に、うん、感謝です。写真のメッセージは写真のメッセージはね、いきますか。出すともうちょ時間ないですもんね。そうたくさん来てたんですけど、うん、たくさん来てたんですけど、その僕の奥さんの歌声のことをね、の方が多かったから送ってもらって、で送ってもらって、お読まへんって。いやそれしゃあない、数にも限りあるからな。行こうか、うん、ラジオネームゲロゲロ Q さん、プリマスさん、ウエピョンさん、スタッフの皆さん、こんばんは。まあ、今日も最後まで頑張ってください。 ところで写真にまつわる思い出ですが、私は学生の頃、うん、学校での集合写真や修学旅行での記念写真では必ず友達の方にそっと手を置いたり顔半分を出すという心霊写真ごっこをよくしていたのですが、ある日私が企んだ心霊写真を友達がめっさ怖がり、さらにブルブル震え出したので私もネタバレができない状態になってしまいました。その友達はお寺に供養すると言ってお寺に持っていったらしいですが、いまだに私は絵は立たれていません、今から考えるとよくも立たられていません、ごめんなさい、立たられていません。今から考えるとよくもまああんなアホなことをしたなと思います。いくつぐらいの話なの。あと10秒です。そうかね、学校もない時間ないから皆さんメッセージ本当にありがとうございました、ね、12月は22日に吉本漫才劇場で